はい、皆さん、こんにちは。こんにちは。2017年12月の28日、15時11分です。ちょっとマイクチェックをするので、音が聞こえているかどうか確認したいので、音が聞こえていたら OK っていう風に書いてください。よろしくお願いします。音聞こえてたら OK ください。音聞こえてますか？音聞こえてますか、皆さん。ちょっとタイムラグがあるんで、音聞こえてますか？ OK、 ありがとう、フェニオさん。小川さん、今日よろしくお願いしますね。よろしくお願いします。生放送、普段動画ですもんね。はい、はい、動画ですんで、まあ、生放送は正直、初めてですね。はい、音量はどう？音量もう少しでかくした方がいいとかあります？聞こえますか、皆さん。聞こえますか？聞こえる？普通に今これくらいの話で音量小さいとか大きいとか教えてください。どうでしょう？ちょうどいい？どうだろう。エニオさん、どう？音量は皆さんどうですか、声の音量聞こえてる？普通に声小さいとか大きいとかある？ OK、 じゃあこのまま行きます。了解です。ちょっとお母さんとの出会いを私の方からご説明させていただきたいんですけど、僕去年の末まで、4年間かな、合計4年間生活保護を受けながら生放送の活動をずっとやっていたんですよ。で、生放送に関する、まあその生放送をやりながらリスナーの皆さんに生活保護を受けていることをカミングアウトをして、で大炎上したんですね。で、ただその生活保護を受けている当事者だったから、その生活保護を、受けたいって言ってる悩み相談であったりとか、実際その生活保護が受けられなくてネットカフェ難民になっていて困っているっていう人とかたくさんいて、でそれの相談とかを受けたりとかしていて、でそういう動画がYouTube とかにいっぱい残ってるんですよ。ニコニコ生放送とか YouTube とかに。で、こう、まあ、皆さんご存知の通り、不正受給だ、なんだの、かんだのって言って叩かれて、で、まあ、結構炎上したりして、その生活保護を受けてるっていうことが有名なんですけど、その1個の動画の中で、小川さんが偶然検索して、そうです、検索ですね。はい。で、そのコメント書いていただいたんですよ、小川さんに。で、普段は死ねだの、不正受給だの、いっぱいその、いつも通りその、ぶったたかれるコメントばっかりだったんだけど、その、お母さんはその生活保護のケースワーカーをされてるっていうことで、で、この人の言ってることはこうでこうでこうだよっていう、その、僕の放送の補足であったり、フォローみたいなことをしていただいて、あ、これ面白いと思って、YouTube のコメントでこう、おすすめさせていただいたんですよ。この人の一番コメントを読んでくださいっていうことで。で、そこからそのツイッターの DM とかで、やり取りをするようになって、小川さんと出会って、で、ぜひ、この前でも、お電話で対談させていただいたんですよね。で、今回、このような感じで、一回コラボレーションをさせてくださいということで、コラボをすることになりました。で、今日も午前中にリスナーさんともちょっと話したんだけど、生活保護に関して、基本的な知識であったりとか、あと、みんなが聞きたいのは、多分生活保護の裏側みたいなものを、今日は、小川さんに話していただけたらなと思いますので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。小川さん、じゃあ、軽く自己紹介、はい、お願いします。どうも、はじめまして。現在、行政書士の小川でございます。私は市役所で、21年ほど働きまして、そのうちの11年間はですね、生活保護の、仕事をですね、させていただきました。で、11年間、本当にその生活保護の現場で、保護を受けている方とかですね、病院の関係者の方とかとですね、関わりまして、生活保護ってどんなものか、その裏側をですね、もうじっくり見て、でそれでですね、去年のですね、3月末に、自主退職しまして、今はもう行政書士となりまして、行政書士小川で、生活保護のですね、動画の方をですね、作らせていただいてます。で、その中で、例えば生活保護の場合ですね、こういったお金がですね、出ますよとか、
あるいはこういったですね、生活保護について間違ったですね、結構勘違いしていると、そういったことがありますよということをですね、動画で話をさせていただいています。で、またですね、動画を見た方、皆さんですね、コメントをですね、動画とか、もしくはブログですね、ブログの方からコメントをですね、いただいて、その返信もですね、させていただいてますんで、ぜひですね、行政書士小川、ね、生活保護専門家小川でですね、検索していただいて、なんか生活保護ではね、わからないこと、もしくは本当にもう生活保護今受けていて、市役所の人にこんなこと言われたんだけど、本当なのかなとかね、あるいは単純にこれから生活困ってるんで、じゃあそう、生活保護の方どうしようかと。受けられるのかな、どうかなというです、ね、方ですね、ぜひですね、コメントの方ですね、お願いします。ブログとか見ていただいて、理解していただいてもいいんですけど、やっぱり一番ね、コメントで聞いてもらうのが一番早い、早いですから。一番いいのは、YouTube の動画のコメント欄で。そうです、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 そうですね。はい、あと、Twitter もされてますよね。Twitter されてます。Twitter で質問しても、あれですか、ね、動画の方がいいですか。どうしようと、動画がブログの方ですね。動画かブログ。で、特に動画、YouTube の動画にコメント、はい、質問、はい、ぜひぜひよろしくお願いします。で、多分、その生活保護を、そう、今日この天本さんという方も生活保護について朝結構質問があって、はいはい、で、今日プロの方とお話しするからぜひということで、はいはい、で、生活保護で僕が一番経験上多い質問っていうのが、はいはい、受けられる人と受けられない人、うん、僕答え分かってるんですよ、もう全ての国民はっていうことで権利を保障されてるわけなんですけど、はいはい、その辺のなんか生活保護を受給する資格のある人っていうのとか、はい、生活保護は何なのかみたいなのをちょっと皆さんに軽く、はいはい、説明していただけると嬉しいです。まずですね、生活を受けれるかどうかっていうところなんですけど、そのまずですね、 LINE ですよね。どういった人が受けられて、受けれて、どういった人が受けられないか、まあ、平たく言うとお金があるかないかなんですね。簡単に言います。お金があるかないか。でよく質問されるのが、うん、精神障害者手帳とか、うん、障害を持ってないと受けられないと思う人がすごく多いんですよ。なるほど、はいはいはい、病気を持ってるとか、はいはいはい、その辺の多分こう説明をしていただけると多分すごく嬉しい。よくですね、例えば障害がないといけないですとか、あるいは若いとですね、生活が受けられないとかです、ね、それも多いです。あと、ね、健康だったら受けられないとかですね、まあ、例えば近くに親がいたらですね、受けられないとかですね、こういうことを言う方がいるんですけど、これ全部嘘ですからね。結論が言います。全部嘘です。もしお一人で暮らす、もしくはまあ二人でもいいんですけど、暮らしていて単純にお金がない、まあ、極端に正確に言いますとね、最低生活費ってラインがありまして、例えば一人で暮らしてますと大体最低生活費が、まあ、都会ですと大体12万円くらい、この12万円よりもお金がない場合、10万とか5万とかしかお金がなければ生活を受けることができます。はい、基礎が言いますと。これ、若くて健康でも受けれますので、これ結構ね、ところがですね、いざ市役所行ったらですね、いや、ダメだと。大体市役所の方がですね、あなた若いんだからとかね、仕事があるんだからと言ってですね、ダメと言わないんですよ。なんとなくですね、ダメじゃないかと雰囲気を醸し出していって、そうすると相談来たからよくわかりませんからね。あ、なんか若いと受けられないのかなとか、じゃあ今日は相談でみたいなことになって、ちょっともう一回考えてみたらどうですかって言って、そうですか、分かりました。で、すごすごと帰っていくと、まあ、いう方をですね、たくさん私見てきました。で、これダメですからね。とにかく当たり前ですけど、いくら若くたってお金ない状態、ただ何千円しかね、ない状態で仕事探せってたって、もうね、当然人間不安になっちゃいますから、仕事見つけてもらえたらね、餓死しちゃったらシャレになりませんので、まずですね、若くても健康であっても、まず生活保護を申請して、受けてから仕事は探すんですね。それが日本の生活保護の制度の、仕組みです、ね。若くて健康であっても生活保護を受けることができます。もちろん、障害があっても受けることができるんですけど、特に障害がなきゃいけないということはないです。で、生活保護を受けられない人っていうのはですね、極端というかですね、一種類だけありまして、暴力団員の方だけはこれ受けれないんですね。知らなかったです。そうです。暴力団員の方受けられないんだよね。これも厚生労働省の通知で、はい、ここに、はい、これですね、このバースティーフォン。まあ、これを役所の人もあまり理解できないと思うんですけど、これですね。これ、ちょっと説明す。これですね、うん。これ生活保護の法律というか、全部生活保護のことが書いてあります。そう。この生活手帳に基づいて、要は市役所の人はですね、生活保護についての仕事をですね、しないといけないんですね。で、結構これに書いてあるのに、
黙ってたりとか、あるいはちゃんと分かってなかったりとか、嘘ついたりとかしてやってる方がいるのが現状です。僕何回も黙ってます。ますこれ読んで、ここに書いてあるでしょって言うと、これね、これはね、まあ、普通受けてる方は持ってないと思うんですけどね。これに基づいてやってます。でこれ今、新しいやつが2015年版ですか ?2015 年版。いや、でも次の2016年版が今、出てます。出てますよね。Amazon でも買えるんで。ぜひね、これね、僕の方にコメントを送ってください。これ読むのは大変ですからね。これすごい分厚い本ですので、ね。で、暴力団員だけはですね、一応厚生労働省の方でダメだってことで、じゃあ何を基準に暴力団員がどうか見るかって言いますと、警察に登録があるんですね、暴力団の方とか。逆に言えば警察に登録があるともうアウトなんですか。例えば質問です、先生。はい、ケースワーカーの人って、その、紹介ってできるんですか、暴力団員かどうか、本名とか。あ、できます。じゃあ警察と連携は取れてるんですか。そう、なるほど。警察パソコンとかでこう、電話別に。あれは電話で聞いてですね、はい、電話で回答を折り返してくれるんですよ。じゃあ、生活保護を受けた人、名前書くじゃないですか、うん、そういう人は全員電話かけて確認してるの。いや、全員じゃないですね。これもまたね、適当な話で、なんとなくこう、生活歴っていうのを聞いてみて、あれ、この人、覚醒剤過去やってるとかですね、はい、なんかこう見て、悪そうだなって人について確認する。なるほど。じゃあ、ケースワーカーさんが怪しいと思ったら、正直確認する。そうそう、怪しいと思ったら確認する。はい、あるいは上の上司がね、はい、ちょっとこいつ怪しいんじゃないのって言ったら確認する。はい、でちなみになんですけど、小川さんがケースワーカー現場にいるとするじゃないですか、はいはいはい、僕の見た目だったら確認しますか、はい、確認しないですよ、しないですよ、しないですよ、全然しない、全然しない、しないですよ。例えばね、はい、例えば過去に覚醒剤とかやってると必ず確認します。覚醒剤やってるっていうのはどこで判断するんですか。それも本人が言わなかったら分かんないですよ。本人が過去に覚醒剤で逮捕されましたとか、はい、そういうのを言わなかったら言わなかったら分かんないですよ、だから変な話。例えばここにちょっと色が、でも入れ墨あると確かにね、はい、確認しろって言う人いますね。いわゆる古い人はいわゆるおしゃれのタトゥーって分かんなくて、はい、見ただけでもう向かってボールだと思っちゃうんで、でタトゥーはね全然関係ないんですけど、ちょっとタトゥーだとなんとそういうイメージの人が多いんで、それちょっと言われるかもしれませんね。じゃあ全員をチェックするわけじゃなくて、見て怪しいなと思ったら、怪しいなと思ったら、そう、聞いて、はい、で、街頭だと、この場合は街頭なかったですよね、街頭だとアウト。で、中にはですね、はい、暴力団抜けても、警察が登録を消してないパターンもあるんで、これが結構ね、もう揉めちゃうんですけど、ね、なるほど。そうそうそう、でもう抜けたんだって言い合ってもですね、はい、登録あるよって言って、そう。その場合は、じゃあ、上司の判断なんですか。いや、基本的にはもうダメだってことで。もう解釈しかないんで、だから静岡市でその、はい、裁判になっちゃったのはその登録があったってことで、脱退も書類も揃ってる。でも一応ね、これ書いてあってちゃんと脱退の書類とか何点セット揃ってればやっていいってなってるんですけど、なんかそこのどこだったかなんとか市がそれもでもダメにしちゃって、はい、でしかもね、まずいことに一応暴力団員であっても、例えばね、仮に暴力団員であってもいわゆるもう入院しちゃってるとかね、命に関わる場合、こういう場合は保護を受けれますから。例外があるんですか。例外があるんですよ。これ例えば愛媛の方が外国人ダメだってなってるのも、はい、外国人でもその旧約制の場合は一応 OK してるんで、厳密に言いますね。そうだ、外国人の生活保護の実態をちょっとそっち側に入っても大丈夫ですか。いいです。実際にその、日本国籍を持ってなくて生活保護を受けている方ってどれくらいいるんですか今。一応ね、なんせては僕も数は分かんないんですけど、一応この間葛飾の選挙の時は大体生活保護費って、大体合計で3、国ベース3兆8000億円今使ってまして、大体国は4分の3ですから、4分の1が市になるんで、大体4兆ちょいぐらいですよね。で、なんか外人で1200億って、ちょっとこれ、正確な数字は分かんないですけど、大体1000億ぐらいですね、使われてる外人が。なんで、全体が見たらそんな大した割合じゃないんですよね、実際に。これ、法律上とか憲法上に、その外国人の方に、はい、憲法第25条、すべての国民はっていうなってますね。で、その国民の権利で、外国人の方には権利ないじゃないかっていう議論とかもネットで結構盛んにあるんですけど、その辺って、なんでその外国の方に生活保護を渡すっていう判断なんですか。それはね、一応、その厚生省の通知で、外国人も順応してやってもいいよって書いてあったんですよ、もともと。ただし、外国人の場合は例外的にやってるんで、はい、日本人と違うのは、はい、日本人、例えばほらその市役所がこういう行政処分、要するに、拘
こういう処分しましたと、生活保護費についてお金出せませんとか、はい、アウトとかね、あるいは OK とかね、その場合あの審査請求って、ね、不満があれば都道府県に訴えられるんですよ、はい、でもね外国人はそれができないんですよ。ああ確かに。そうできない。あ、なるほど。例えば不服申し立てとか、うん、それをする権利がない。ないないんです、外国人ないってなってるんですよ、通じて。ところが、はい、今まではそれできたんですけど、はい、結構外国人なんだっていうのも、何か外国人を受けられるんだっていう反対の意見もあって、で、はいはいはい、裁判になって最高裁で外国人はダメになったんですよ、受けるの。はい。それいつ頃ですか。いつもかな、いや、多分去年とかだったと思うんですけど、最高裁でなって、はい、外国人ダメになって、はい、ただまあその、なんか行政措置でなんか自治体がやっていいとかいいんだか、中途半端、わけわかんないこと、アンケートも書いてるんですけど、はい、そう基本的にはダメ、はい、だからそのいわゆる排外主義の最近ちょっと流行りの、はい、そういった集団が、全然全然なんか、なんかそのヘイトスピーチじゃないけど、はいはい、知恵が強気になって、はい、なんで外国人をくさしてんかみたいな、わ、はい、ーってやるようになって、はい、そういう人が今回、この間の葛飾区議選も当選しちゃったんですよね。はい、学人生活いや逆にそういう、その方あの結構ネットで有名なその方ふわっち今結構人気ですよ。人気なんですよ。そう外国人金やるんだったらね、はい、俺らに金くれよって、まあ、まあ中国まとめは質問の気持ちだ。ただあれもね、はい、あ、だから外国人はやるのは本来良くないんです、うん、だけど、うん、あのただあれも裁判を見るとね、最高裁、はい、まあ最高裁決まったんでもこれもうダメなんですけど、はい、高裁は外国人側が勝ってるんですよ。ほってことはね、こういうふうに揺れるものっていうのは、大体問題が多いんですよ。はい、わかります。法整備が間に合ってないってこと。そう。要は NHK ですよ。NHK も、はい、あの、立花さんじゃなくて、地裁、高裁って、あ、立花さんから勝ってたのに、はい、最高裁でバーンってダメになったでしょ、はい、確かに。ちなみになんですけど、あの、この活動されてるきっかけが立花さん。立花さんとお知り合いなんですよね。一応、最近なんか、あ、こんな電話っていきなりなんか、はい、最近あんまり連絡取ってないらしいんですけど、もともとあの、立花さんと、お知り合いだったらしいです。あの NHK の、NHK のね。船橋、今、市議会に。いや、今、葛飾区議会にですよ。あ、うん、そう。葛飾区、あの、11月に葛飾区議選があって、はい、さっきで外国人反対の人も受かって、はい、立花さんも受かった。両方ダブルで受かったんですよ。なんですかね、ネットで活動していて、なんかこう、なんか議員さんになる人多いですよね、最近。最近、だから結構ネットの力やっぱ侮れなくなってるんですよ、はい。昔はね、ネットなんかやる暇あったら駅立ってろみたいな感じでしたけど、はい、最近はまあ、もちろん駅も立ってる人いますけどね、はい、やっぱネットの力結構大きいじゃないですか、ね、やっぱりね、うん。と思いますよ、おそらくすると。だからその外国人の方もネットで、人気あるんですか、本当に。いや、もうやっぱり全国から見るんで、うん、一個例えばその、立花さんのうまいところって、こう NHK の集金で困ってる人とかが、ブワーって見て、やっぱり支持を集めたんじゃないです か、うんうん、だから特定の思想であったりとか、例えば小川さんの考え方にこう賛同してくれる人が全国から集まるとやっぱ影響力がすごいあるんだけど、あ、ちなみになんですけど今、アクティブ生放送同時閲覧で94名の方が見てくれていて、はいはい、あの面白い放送っていう風に結構好評で、ありがとうございますね。何でも聞いてください。もうね、YouTube で動画活動している小川さんなので、YouTube で行政書士、漢字で小川って検索、小川さんって検索すると、生活保護に関する動画いっぱい出てきますので、であの生活保護に関する質問は、ブログか、一番いいのは YouTube のコメント欄で、コメント、質問をしてくれたら全部、はい、返信してくれますので、で今回あの、生放送なので、皆さん、生活保護について、ざっくり聞きたい質問であったりとか、裏話、あのどしどしください。せっかくまたとないチャンスなんで、ケースワーカー歴11年のもう本当に現場でプロというか現場で活動していた方なんで、もういろんなもう不正受給から、ね、まあ、こういうケースまでいろいろもう見てきましたから、だから例えばね、例えばよく勘違いされるパターンで、さっき言った若いもそうですけど、あとはこれは持ち家だと受けられないとかね。あ、それよく言われます。これね、これ間違いです、ね。これそう、はい、ただしね、ローン付き住宅はダメなんですよ。うん、ここの違い、ただローン付き住宅であってもその何でしたっけ、ローン付き住宅であってもですね、例えばあのそのローンの支払いが前の旦那がやってるとかですね、そういう場合は OK ですよ。こういう裏なんですよ。だから支払いをね、だから本人が払うと持ち家の金額が資産価値が高かった場合ってどうですか。あんまそう、上限があるんであんまり高かったら売ってくれになりますよ、はい、資産価値って原則ありますので、はい、ただ割と大抵申請に相談来る方の場合ですと、大体地区行ってたり、親からもらったものだったりするんで、そんなね、新築で立派な家で保護申請来る方って、まあ、ないあんまないですよ、ね。あの、じゃあ、でもね、受けてる人の親がね、はい、あの超親近感がある。だから、例えば、だからよくあるのが、前芸能人の
コウモトだけ。あ、はいはいはい。親が吉岡町の。そうそうそう。はい、あれの親を受けて本人5000万収入あんない、はい、これいいんですかと。不正受給じゃないですよと。はい、なんか不正受給じゃないですよ。全然なんないですよ。あれ、おかしいですよね。あ、だからあれはね、片山さんつけ野党時代なんか、まあ、叩きたかったんでしょうね。だから日米連が文句が入って。僕、あと政治とのつながりも話したくて、なんか、その、はい、ちょっと話それちゃうんですけど、はい、なんて言うんだろうな、自民党が政権取ってないときに、はいはい、政権取るために、はいはい、その、民主党バッシングしてた部分ありません、はいはい、メディアとか、はいはい、そういうなんか裏側の話とかも後で聞かせて、はい、あ、どうぞどうぞ、はいはいはい、すいません、河本さんの話を見てくれて、はい、いいですね。だから、あの河本さんの話もおそらく生活保護についてバッシングをして、政権取りたかったと思うんですね、自民党場所、うん、ですよね。で、で片山さつきさんが、あの盛んに急にこうわーっと芸能人で、あの別の芸能人が出てきてましたんで、あの個人情報をそもそもなんて知ってたって話ですから、そこまでして、そっちが問題じゃないと思ったんだけど、で、次長課長はなんかですね、あの月3万ぐらい市役所の話だって、その月3万がいいかどうか別ですけど、はい、だけど、月3万職員するってことで、はい、一応話し合いをしたみたいです、市役所。だから日米連が市役所合意してんだから、なお問題ないのに、なんで片山議員はあんなふうに言ったんだって結構叩いたんですよね。まあでも自民党も政権戻っちゃったら、それもその話がやめになって、ね、で、ギャグじゃないですけど、片山さんの元旦那って松井さんですからね。で、松井さんのお姉さんが政府を受けていたって、もうブラックジョークですから、ね、で、ちなみにそれ、記者から質問されて、動画で出てたんですけど、はい、松井さんに聞いたら、はい、お姉さんを受けたら、多分1円もってケチだし出さなかったんでしょうね。やっぱ来たらしいんですよ、北九州から。そしたらなんかね、いや、今日、まあ、兄弟ってのもあるのかな、なんか悪いよ、お姉さんと。いろいろこう、ドラマが家族にあるんですと、なんかわけわかんない言って、いや、ドラマいいけど、お前金、年収何億持ってんだろ、出せんだろって話でしょ。それでお前土地、しかも厚生労働大臣やってますよね、彼。厚生労働大臣経験して、お前の妹のお姉さんを受けたら、それは他の人貢ぎなさいって、一体何なんだよって話になるじゃないですか。多分見てる方って持ち家を持っててなんで生活保護を受けれるのかっていう、はい、その扶助の項目とかがわからない方が多いと思うんで、はい、その辺、はい、ちょっとお願いします、はい、持ち家の方はですね、通常まあ、扶助というと、まあ、いわゆる生活扶助といって、まあ、食費とかですね、光熱水費、まあ、そういった生活費ですね、そういったものを、まあ、出していくんですけど、それともう一個一番ポイントなのが住宅扶助って言いまして、これ大体アパート住んでる方多いのでアパート家賃ですよね、この家賃の金額、まあ、これが基本です。東京だと、53,700円が上限。要は1棟地。結構高いですね。はい。そう、だから大体3段階あるんですよ、ね。はい、大丈夫です。で、その上限までのところであれば、まあ、いいよと。住んでいい。で、それより高いと、引っ越ししなきゃいけないんですね。いや、実は、新宿区、裏技があって、新宿でワンルーム53,700円ないんですよ。ないね。だから、教育費6万円の物件に住んでたんですけど、6万円引く教育費で資料をばらしてね、しばらく切ったらグレーだよって。でも相当生活苦しくないですか？苦しかった。苦しいですよね。苦しかったです。だって給料高いとね、大体要は6300円引くその生活費の方から出してたんで、僕の人生マックスも4000円だったもんね、教育費ね。違う、僕でも、だって、いや、やってもいいけど、はい、苦しいよって言われましたね。僕が言いましたけど、大丈夫って言ったら、変な言い方だけど、引っ越した方が、したら、あ、リフォームとかね、これ、引っ越す頃は全部お金出るんですよ。引っ越したりとか。これも。そう。資金、礼金とかね、今、火災保険料。まあ、手内の鍵交換代けど、鍵交換しなくたっていいんだから、だから。あと、あれですよね、なんだっけ、水遁台、なんとか水遁台って言って、鍋とか買うか、ね。ああ、家具重機ね。あれも出ますね。まあ、あれもただね、あれ、基準が古いんで、はい、冷蔵庫とかダメなんですよね。冷蔵庫はなんか薬の保管かなんかで必要な場合って条件なんですよ、はい、意味わかんないですよ、なんかその昭和の古い時に作ってるな、僕言われませんでしたよ、なんか1万6000円分ぐらいもらえて、マックスの額もらえて、ただ中古でも何でもいいから全部揃うんだったら何でもいいよって言われました。あ、多分ね、その冷蔵庫出した方はね、多分これ間違ってますよ。ああ、だけど、まあでも結果としていいから言いたいんですけど、はい、僕はもらいました、ね、多分僕もらって、はい、細かいのもらって、はい、これ現代の、本当鍋釜とかで、はい、これ現代の電子レンジダメ、今時どんどんダメなのって感じで。そうだ、保有者いけ、まあ、っていうように、生活費と、なんていうか、家賃の分って分けられてるんですよ。で、極端に持ち家があったら、家賃の分の生活費をもらわないで、生活費の部分だけもらうっていうことが可能ってことですよ。そうです、そうです。はい、
なので答えは持ち家を持っていても生活費の分の生活保護をもらうことができるので持ち家はもらえます。もらえます。OK です。はい。で所有者所有者いいもの悪いもの車を所有したらダメだという議論が多いんですよ。あのね、車はダメですね。まあ、田舎とかちょっとわかんないんですけど、基本的に車もダメと思っていいです。で、あと、ポイントは、あとよく間違えちゃうのは、運転もダメですからね、車ね。運転も禁止ですからね。運転しても。でも、生活保護を受けてて、僕の知り合い、結構車持ってる人と、運転してる人多かったんですよ。あ、それね、見つかるとほぼ停止になっちゃいますよ。いや、役所が OK 出してるんで。いっぱいありますよ。え、それ場所で、僕 OK だって判断だと思ってます、うん、今まで。それって何、ね、じゃあ場所が何なの、田舎の方ですね。で、働くために必要だっていう理由で OK だって。でもね、僕、車結構維持費、お金かかるでしょ、維持費。はい、かかります。そうそう、はい、それ結構保護費きつくないですか。いや、だからまあそこはグレーじゃないけど、許可降りてる人は知り合いにいっぱいいましたね。うん、僕でね、一人車 OK だった人がね、これはすごいんだけど、うん、精神疾患の方で、はい、もうなんていうの、生活がアパート借りてるんですよ、はい、借りてるんだけど、はい、もうなんか極度の対人恐怖症で、はい、ちゃんと医者もそう言ってて、はい、車の中でしか生活ができないんですよ、はい、そう、じゃあ普段何やってんの、車なんですかね、はい、なんかパチンコ屋の裏のところの駐車場で止まって、はい、そこでじっとしてるらしいんですよ。お、でなんかでそういう恐怖が強くて、はい、車の保有が、まあ、OK になったっていう願って、そんでだってほら、やっぱり仕事で必要なの持っていいっていうふうにネット民多分思ってる人多いと思います。あ、僕もそう、あのね、そう、仕事する場合は、例えばですよ、タクシーの運転手やれとか、はい、そういった方は運転 OK ですかね、仕事の場合は。いや、タクシーの運転手というよりも、交通に田舎の方だと、交通不便だからっていう理由で、所有していいっていう。事例は何回か聞いたことか、あと原付はっていう質問があります、ね、原付はね、これはね、原付はで一応、いろいろ条件がありまして、まあ、例えばですね、まあ、自立のために必要だとかですね、そういった場合はですね、見てください、原付より 50cc ですよね、で原付は決してダメじゃありませんので、ただ結構これが10杯人からだけではダメにしちゃう市役所多いんで、もしそういったこと言われた場合はですね、ぜひくださいコメントね。実際僕の知ってる方でも原付で病院行ってんのに、なんか薬で眠くなるからダメだとかわけわかんないけど言われて原付廃車させられた人がいるんで、でも病院の先生はね、大丈夫だって言ってた、はい、なんか市役所なんか何で調べてるのネットかなんかしかわかんないけど、ね、眠くなるからダメだっつってそうそういやでも本人、じゃあ病院行く交通費もじゃあ出してもらえないんですか、しかないんじゃんっつったらね、いやーでもそういうことかも、なんか遠いとダメだっつって、でも嘘ばっかついてるの。いい質問来ました。リスナーさんから、マコチンさん、ギャンブルはどうなんですか、パチンコ系は、はいはい、これはみんな聞きたいでしょ、はいはい、酒とかね、酒ね、その辺も、はい、タバコ、はい、これね、あの、気づかれません、これ OK です、大丈夫です、ギャンブル言った通りだと、あのね、ギャンブル OK、ただね、一応保護法で決まってるのは、支出の節約に努めなさいってあるんで、だから、例えばギャンブルしてね、もらったお金、ギャンブルして1日で使っちゃいましたとかっていうのは、もうこれ、バッテン。なんだけど、別にその生活保護費の範囲内でギャンブルをする分、お酒を飲むっていうのは別にダメじゃないです。これってあれですよね、要は、例えばパチンコ屋さんで言ったら、あれ、遊戯場だっていう法律だからっていうことですよね。まあ、一応ね、そういうことなんですね。だから、あとはまあ一般国民の、まあ、ちょっと中にはね、はい、なんか税金でみたいなのがあるんで、はいはい、だから、どっかの市でその、ギャンブルとかパチンコ保護費でやっちゃダメだって条例を作ったとかあったんですけど、あれが厚労省が指導入って、はい、そんな条例ダメだって潰され国から国からそうダメだ、潰されたってことは国からじゃギャンブルとか宝くじとか OK だっていうことですよ。それいつ頃ですか、それあります。いや、これ、いや、ここには書いてないんですけど、ただね、はい、ここに気になるんですけど、ダメだとは書いてないんですけど、ここに書いてないんですけど、はいはい、ギャンブルか、酒とかギャンブル。あ、なるほど。ここにダメって書いてないってことは、あれですよね、高齢省の通知が次、有力なあれになるんですよ、法的根拠で。なんだから、はいはい、大臣のあれですよね、そうそうそう、大臣ですよね。そうそうそう、だから、厚労省はそこの市に指導してダメだって、そのダメだって、酒ギャンブルがダメじゃなくて、酒ギャンブル禁止するのをダメだよ、なるほど、なるほど。ちゃんと言ったんですよ、それダメですよ、そんな規制する法律ありませんから、ね。この放送やばいでしょ。だからいいんですよ。だからこの放送やばいでしょ。やばいね。この瞬間もう次々バッシング来てもごめん。みんな面白い面白いって言ってますよ。そうそうそう。じゃあ節約しての海外旅行はいいんですかと。あ、で、海外旅行はですね、これはダメなんですか、ね、いや、あのね、これいいんだけど、届け出がいるんですよ、市役所に。ほう。でね、ごめんなさいね、ちょっとごめんなさい、ここは何日間か以上だと、ここは一旦停止みたいになるんですよ、確かに。そうだ、向こう行く。
そうです。そう。で、別に、でも海外旅行かなあんのか、まあ、中にはね、あの、本当に、本当に例えば、ね、貯金して貯めて、はい、あの、まあ、海外行ける方いますよ。あの、例えば、障害者加算とかついてね、あんまりちょっとバカなところでね、で、保護費が例えば、仮に、まあ、9万ぐらいになるからいいんですよ。そうするとね、本当にお金使わないで家にじーっと引きこもっちゃってる人とかだと、お金使わないですよね。あれ、普段、もの食欲もないと。うん、それ以上海外行かなきゃいけないと思うんだけど、まあ、仮に海外行こうと思えば、何十万か貯まっていか、いけますよね。そういうことで。だから、海外旅行がダメってことです。海外特区の場合はってちゃんと書いてありますよ、ここに。だってダメだったらダメって終わるわけです、うん、そうですよね。書いてあるってことは、そういう事例を認めた上で、この範囲でやってください。この範囲でやってください。報告してください。何週以上の場合は停止になれば、一旦報告が停止になれば、また戻ってきたら再開始します。例えばここにある天本さんのコメントなんですけど、はい、楽器って書いてあるんですよ。過去、その生活保護を受ける前に、はい、で、多分その過去から要は保護を受ける前に持ってて資産っぽいものってあるじゃないですか。はい、それをグレーゾーン、OK ゾーン、ブラックゾーンみたいな、はい、これは言ってくださいみたいな。はい、ね、例えばね、楽器って言ってもちょっと僕も楽器しかないんですけど、一応ピアノですよね。ピアノで結構何十万とかになると、まあ売ってくれって話にもなってくるけど、ただそこでですね、ちょっとある方がいて、例えばその、はい、昔からもうその、先祖代々のピアノだってよくわかんないんですけど、そうなってくると先祖代々の俗に言う祭祀って言うんですけどね。祭祭例えばどういう時代ですか。祭祀、あの祭りのあれ、はい、祭りであって、はい、例えばだからあの、まあ、なんかあの仏様とかね、はい、あれこれ価値はあるけど、はい、ああいう仏壇だ、仏壇とかね、はいはい、価値はあるけど仏壇とかってのは売らなくていいんだよ。そうするとそのピアノがまあ代々っても変なんだけど、あるいはですよ、精神的な疾患で、はい、私はもうピアノがないと落ち着かないんですってなると、これは資産活用できないんですよ、ね、そういう方言って僕もちょっと、あ、ちょっと待ってくださいって話になって、やっぱ会議にかけたら結果、じゃあそういった、じゃあお医者さん聞いてきたって、お医者さん最後は結局でみんなドクターなんですよ。ドクターに聞いて、ドクターが、うん、ドクターも適当で本人がそれだと不安なんだろうって言うから、うん、ってことで、なるほど、まあピアノ、何らかの思い入れがあったりとか、それによって精神がおかしくなるみたいな裏付けがあるとなぜか通る。だからさっきの車と同じパターン。そうで、車もだから車の中です。でもその人の、まあ、裏話ですけど、はい、車事故っちゃってダメになっちゃったんですよ。ほうほうほう。でどうするのって今後っつったら、はい、じゃあここ もう全部移動タクシーで、タクシー代シャレにならないじゃん、うち通院交通出せませんよって言ったら、じゃあサングラスかけてよ。そうですよ、あれはね、サングラスかけたって恐怖治んないでしょと思って、サングラスかけさせて病院行させようかなとか言って、でだからね、毎月の通院交通費が5万ぐらいやってましたね、その方がね、うん、あ、ですね、多分今新しい問題で、多分法整備がまだ間に合ってはないと思うんですけど、はいはい、このふわっちっていうのってポイントがもらえるんですね、はいはい、でポイントを現金化することができるんですよ。で、他に言うと、例えば YouTube の収入だと、はいはい、要は生活保護でインターネットで何かしら活動をしていて、はいはいはい、お金ではないですけど、そのお金に代わるポイントを保有してた場合ってどうですか。あ、そのポイントをですね、例えば Amazon ギフト券とか。Amazon ギフト券。厳密には全て、いわゆる資産に当たると思うんですよね。資産に当たるんで、それをお金に変えて、でそのお金の分を、まあ、収入として、まあ、ちょっと取り上げちゃうっていうことになると思いますね、おそらく。おそらく、まあ、ただつまりポイントはお金として計算、役所を計算するから変換しないといけない。変換しないといけない。ちなみに僕これ全部やって変換してました。はい。だから、うん、あの小川さんの見解を理解できます。多分ね、そう。まあ実際ね、例えば買い物のポイントいちいちチェックなんかしないんでしょ。T ポイントとか、ね、T ポイントとかね、はい、やってないけど、まあ極端にやっぱある程度いくと、これも税務署もないでしょ。だから。ちっちゃなのはみんなチェックしないんですよ、もう税務署と。ただ大きいとこだとかね、なんかで有名になったとこだと、そこバーッと調べに入るって感じです。多分なんですけど、だから無申告でポイントを保有していて、Amazon で買い物をしていたと。要は、例えば、生活保護費をもらってたのに、リスナーさんから10万円のポイントもらって、10万円を Amazon ギフト券に変えて、何かを買ってました。これ多分、見つかったら不正受給で捕まりますよ、これ。何かしら、まあ、捕まるというより、まず指導が入るんですよ。ケースワーカーさんから、何やってんのって言って。で、下手したら裁判になるかもしれないよ。だから、申告しないとまずいと思います。うん、はい。そうですね。まあ、僕、ガチポイント仕組みわかんないですけど、それを聞いてる限りだと、資産と見なされる可能性結構高いですし。資産と見なされるって言われましたね、現場で。はい、2年、3年前かな。はい。だから多分アウトだと思いますね、これ。
でもこれまだ 法的には決まってないですか、そういう。いや、全然多分決まってないと思いますね。やっぱ決まってないですよね。おそらく、だからもう。現場判断。現場判断ですね。だから、生活保護っても、要するに国としては面倒くさいで、どんどん全て市に落としてるんですよ、ね。はいはいはい。だから、これ書いたのも結構、認定して差し支えないって、もう聞いたことない日本でしょ。認定して差し支えないって、一体いいんだか悪いんだかさっぱり分かんない日本で。どういうことですか、認定して差し支えない。だから別にお金出してもいいんじゃないのって感じでしょ、って言い方じゃないけど。なるほど、なるほど。だからということは、市役所、お前らでちょっと判断しなさいよということで、その逃げ工場もすごいですよね。認定差し支えないって日本語、どこで考えついたのかなって、俺いっぱいそんなバカで書いてる。要は官僚が書きそうだ。官僚が書きそうだ。頭に官僚が、まあ。まあ、俺たちある程度示してやるけど、あとは市町村でやりなさいって。だからね、あのこれ、国でやった方がいいですよ、こういうちゃんと生活保護とか。おばさん、すごいですよ。さっき100人しかいなかった250人です。あ、ありがとうございます。皆さん、面白いです。皆さん、250人、パチパチお願いします。皆さん、ありがとうございます。まということで、興味のある方、どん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 ね、はい、あの生活保護、今、3兆8億ですから、はい、国家予算でね。質問ね、あの、一つ一つ返していきたいんですけど、一つの話題が終わってから順番に行くように調整してますので、あ、自分のスルーされちゃったと思ったら、もう一回ね、話題が終わるかなっていう時に、ポンって投げてもらえたら、僕の方が拾えますので、はい、よろしくお願いします。質問。南光さん、ご理解できましたか？ダンゴさんスルーしちゃったけど、ちょっとね、今の話が途切れちゃったら、ね、せっかく聞いてる人、あ、もっと聞きたかったってなるのを、ちょっとタイミング測ってるからね、こっち側で調整してるので、こう、この話題終わりそうだなっていうタイミングで、自分が欲しいタイミングで、質問を投げてください。よろしくお願いします。じゃあ、そろそろ一旦、その生活保護だんだん皆さん分かってきたっていう部分があると思うんで、生活保護のちょっとエグい裏話とか、なんかこう現場に行ってどんなみたいな面白おかしい話じゃないですけど、こんなことありましたよみたいな。そうですね、はい、まあ、まあ面白い話ですね、まあまあこうなっちゃうんですけど、まあ、じゃあぶっちゃけ言いますと、はい、いや最初ですね、そのちょっと精神疾患のある方だったんですけどね、その方はすごい普段あのおとなしいんですけど、ただ言ったらちょっとこいつは失礼な言い方なんだけどね、そんな見た目別にイケメンとかじゃないんですよ。でもなぜか必ず彼女って女を連れてるんですよね。え、区役所のお金受け取りに来るときに彼女連れてる。そうそう、来るんですよ、彼女と。で、結構その女がまたね、割といいようなね、お前よーって感じ、こっちは彼女いねえねえなって感じ。それ余計な話ですけど、それ感情にしちゃいけませんか、仕事でね。でもついつい、そういや、忠実にちゃんと、いろんな報告はちゃんとしてくるんでね、すごいですよ。で、いて、そしたらなんかそのお父さんが電話かじゃう。かかってきて、はい、なんかアパートに電波が走るが引っ越したいって言ってきて、っつってそれアパートになんか電波が走るってよくわかんないんだけど、アパートに電波が走る、なんかそれでちょっと頭がおかしくなるんで、引っ越したいで、引っ越し費は自分で出すからっていうから、あ、要は統合失調症のよく言う電波が襲ってくるとか、統合失調症、はいはい、それ言ってきたんで、はい、あーって言う、でもそんなでもなんかあれだと、どうしようかなと思ってたら、うん、なかなか認めないから。実はつってそのお父さんが言ったね、セカレとセカレが暴れましてって言うから、なんすかセカレとセカレって言ったら、ちょっと放送だってあれなんですけど、要はその受けてる方がね、はい、なんかその家庭で女子高生いて、はい、女子高生に手出したんですよ。ほう。でそこで要は筒持たせになっちゃったみたいで、はい、女子高生の親が暴力団関係をしてみたいで、はい、それで脅されて、はい、その親父がなんか30万払ったと思うんですよ。はいはい、したら、それまたカモにされてね、はい、キスモにしただろうっつって、はい、またお金来るんで、はい、もうちょっとあの関係断ちたいから、その息子をちょっと引っ越させたいと。なるほど。それで、じゃあ、そういうことですかっつって、ただうち、転居費出せないですよって言ったら、それは当たり前ですよね。それは当たり前ですよね。転居費、ちょっと理由が、病気、ちょっと苦しいなっつって、そしたら僕は、いや、お父さんね、孫でもなんか、用意するって言うんで、分かりましたっつって、じゃあ、でそんな近くに引っ越して大丈夫なのもっと遠く行った方がいいんじゃないですかって言ったら、じゃあもうちょっと離れるとかして、住民票ちょっとやめた方がいいですよ、僕は、本当は、役所的には住民を動かさないとは言えないけど、動かしちゃうと万が一バレたら、だってバレちゃうじゃないですか、だから、住民票ないとってダメじゃないですかって、いや、これね、住民票がなくても別、あ、なくてね、住民票の場所で生活を送るじゃないですかね、実態じゃないですか。これちょっと話、脱線したんですけど、これよく多いのが、住所を持ってない、僕ホームレスで生活保護を受けたから答え分かってるんですけど、その生活保護なんて言えばいいのかな、家とその住所と生活保護の関係を説明していただけると嬉しいです、うん、生活保護は実態でありますんで、そもそも例えば住民票が A 氏にあったとしますよね。実際に B 氏に住んでる場合は
B 氏の生活保護になって B 氏で生活保護を受けれますからね。例えば中にはその DV とかに逃げてきて住民票を移せない方とか、あるいは借金と言われて、これ結構いつも言われて住民票を移すところがバレちゃうということで、まあ、最近は、ね、個人情報うるさいんでなかなか出さないんですけど、まあ、大体昔は結構あのすぐそれぞれ分かっちゃうんで、あのバレちゃうんで、要するに、住民をそのままにしといて、請求来ないようにして逃げてくると、うん、そういえば逃げた場所を受けて実態はやるんで、だからねこれ大丈夫ですからね。あの住民票よくね、住民票がなんかないからダメとか、あるいは住民票移してないとここで受けられないとかって人いますけど、要は日本全国、日本であればどこでも受けられる、はいはいはい、どこでも OK です、はい、で例えば極端な話ですよ。さっきは車じゃないですけど、さっきはアパートあったりましたけど、例えば車の中にいたってそこが居住実態では受けれますからね。これも OK ですかね。だからもちろんあとよく言われるのが、なんかホームレスの人受けれないってこれも嘘です。絶対嘘です、ね、嘘ですかね、はい、ただその後ちょっとまああの流れが問題がちょっと多いんですけど、僕はまたちょっと上話しますけど、それは後で話しますけど、じっくり聞かせてください、ね、これあの結構面白い話ですね。そう、とにかくね、生活保護ってさっき言ったように暴力単位じゃなければ受けられますんで、若い人でも受けられる、病気を障害者手帳を持ってなくても受けられます。要は、収入だけで判断されるので、はい、あのお金があるかないか、はい、あるいはよほどの高金さんがあるかないかだけです。質問、ミラさんの質問です。ケースワーカーさん、小川さん質問です。担当が変わってコロコロ考えが変わるのはなぜですか？ああ、それは簡単ですよ。あの、社務所っていうのはね、あの、頭アホだからですよ。だからね、本来ね、これに基づいてやるから、変わっちゃいけないんですよ。ところが中には、例えばですよ、あの、さっき言った病院に交通費出せるじゃないですか。でもそれ出すと当然その仕事しますよね、そういう仕事。そうそう、その仕事、めんどくさいなーって人は黙ってるんですよ。そうすると黙ったら申請来ないじゃないですか、ずっと。そうすると出さない。ところが中には真面目な方は、こういうお金は出ますよと教えてあげて、あ、じゃあ申請しようと、当然ね、交通費もらえば嬉しいですので、ちゃんとやると。そういうボーナスの、まあ、差があって、本来下がっちゃいけないんだけど、そういった差がどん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  極論になってくると、中には、あの、全然これ読んだら不勉強な人がいると、嘘じゃなくて、単純に間違えてるってケースありますからね。要は自分の気持ちとかで話したんですよね。そうそう、感情とか。じゃあだろうっていう。推測で。で、あとは勝手にね、なんとなくさっきもあのよくある政府のバッシングの発想が染まってるから、一回不正受給がなんか起きて、仕事面倒くさい思いして、その感情論でもって、もうそれに見た瞬間、生活を受けたやつ、みんな悪いやつだって勝手な観念持っちゃった時に、若い人なんだけど、思っちゃって、やったらめったらこう、わーわーわーこう、不調が激しくなっちゃう。あれもすごかったですよね、あの神奈川でしたっけ、生活保護のジャンパー。ジャンパー、あんなのね、普通、悪いけど、税、いわゆる懲戒処分って言って、まあ、公務員さん、まあ、最悪の場合、クビなんですけどね。そう、でもあれね、処分が全くないので、本当びっくりして、処分ないんですけど、なんて書いてたんですっけ、生活保護なめんなよって、はい、だから英語ですよね、はい、英語で。だってあんなやったらね、あの本当、精神疾患の方とかで、不安な人なんか、自殺者とかいなかったか、本当、心配しましたよ、あんだけ長いやつ。あのね、生活保護手帳はアマゾンでもでっかい本屋さんどこでも売ってます。はい、どこでも売ってます。この本はあの一般の人も買えますよ。買えますよ。これ2,500円です。そうですね。生活保護受けてる僕もね買おうと思ったんですけど、あの絶対持ってた方がいいですよ。生活保護受けてる人は。みんな目から鱗でびっくりするような話いっぱいありますよ。でちなみにこれ持ってね行ったら多分ねケースワーカーさんの態度変わりますよ。変わります。変わります。この人勉強してる。熱いなと。そうそう、はい。いやいや、僕だってね、仕事行ってこれ持ってやってこられたら、そりゃもうだって、下手なことももちろん言えないですからね。担当色って変わるね。そうね、確かにそうそう。それはね、もう、あの、本当は大問題なんですけど、で、あともう一点ね、なんでその変わっちゃうかっていうと、あのぶっちゃけた話ですけどね、あの、市役所の中でも生活保護の部署に行く職員さんって、質が悪いんですよ。ほう。なんで質が悪いんですか、生徒。え、でもお母さん、人生やってらっしゃる。そうそう、だから僕はだからある意味だから市役所からちょっとまあ、あんまりよく思われてなかったかもしれないし、それから単純に、なんと別に生活保護に、僕も移動できたのは全然希望とかじゃないですけどね、うん、そう。でも大体来る人見ると、うん、あの例えばですね、あの前の公民館で、はい、市議会議員さんと喧嘩した人とか、あと上司と喧嘩したとか、はい、大体そんな人が来るんですよ。最近は左遷コースの、左遷コースで来てるから、だってこんな大事な仕事ですよ。人の命に関わる仕事。これ大丈夫ですか？この発言問題なくないですか？大丈夫ですか？大丈夫ですか？これ事実ですか？まあただ最近はね、はい、なんか若い人が増えてきて、まあ、左遷じゃないようになってきましたけど。はいはい、もともと結構そう、まさに左遷コースでもしくはね、50過ぎの人が送って、はい、要は辞めさせようとしてね、はい、送るとか。だから、
本当何もできない人がいて、はい、もう書類とか食べまくっちゃって、うん、その後引き継いだ人とかもう大変になっちゃったケースなんかありますからね。次の質問言ってもいいですかね。親の介護が必要で、年金のある親がある親なのですが、介護する子供が介護のために生活できない場合には生活保護の対象になりますか？あ、お金がなければなりますよ。はい、要はあの条件っていうのはお金があるかないかだけです。要は介護とか病気を持ってるとか、なんだかんだって言われてたけど、あの覚えておいてください。生活保護っていうのは収入が最低限より下回ったら誰でも受けられます。暴力団以外、はい、暴力団だけは、ね、さっき言った旧迫性で、はい、だから問題になったのはその関西暴があるけど却下になった人は今裁判になってますけどね、うん、あと多分覚えておいた方がいいのが個人で受けるものではなくて世帯で受けるもの。そうそうそう、これちょっと、はいはい、生活保護はですね、例えばよくお A さん B さんで2人住んでいて、 A さんが100万円持ってます、 B さん0円ですって場合ですね、あ B さんだけ受けたいなってこれ行くとこれダメなんですよね。世帯、同じ部屋で住んでると世帯単位なんで、だから例えば家族でも、親だけ受けさせてこの子供だけは普通に生活者だったらこれダメで、だからよくあるのがその親だけ受けさせたいってことで親御さんだけアパート借りさせて引っ越させちゃうんですよ。で引っ越した後に申請に行くっていう作戦ですね。で保護は手帳、要は障害者手帳必要ですか？もう一度繰り返しますね。生活保護は国が決めた収入ありますよね、所得。より下回ったら誰でも受けられます。暴力団を除く。以上です。はい、だからあの手帳だとか病気だとか家があるとかないとかじゃないです。それは序盤の方に説明してますので。あのもしよかったら YouTube の動画の方とかこの番組のタイムシフトをご覧ください。そうですね、だから結構ね皆さんやっぱり当然その、まあ、生活保護ってほら、まあ、税金でバッと出てくるんでね、いろんな医療費も、まあ、無料とかね、そういう、まあ、特典がいろいろあるので、ね、あの割と NHK も払わなくていいですね。 NHK も払わなくていい、 NHK ちょっとまたマニアックな話になっちゃいますけど、 NHK もずるくてあれ免除と同時に契約もさせちゃうんで、だから辞めた後に今度受信料請求来るようになってるんですよ。NHK もずるいんですよ。そんな、そうで、それで、ね、立花さんが船橋議題でおかしいだろうっつってもやったら船橋だけはそれ辞めたんですって、NHK 書式使わないで、要するに免除したい人だけがその保護の証明書を持ってって NHK に行くというふうですね。そう、例えばその貯金を持ってる場合っていうのはどれくらいの判断で、貯金はですね一応目安なんですけどね、あの、まず第一に貯金することはこれ OK ですかね。よく貯金なんかしたらなんかお金全部取られちゃうと思う方いますけど、ないです。で一応目安は最低生活費の6ヶ月と言われてます。基本的な。だ例えば最低生活費が10万だったら、まあ60万まではまあ OK と思っています。それを超えた場合一旦停止するってなってますけど、まあ、実際に言うとあんまり停止はしないですね。で、逆に変な、さっき言った担当者じゃないけどね、変な担当者でいて、あ30万貯金あるからそれ収入だとか言ったらですね、すぐコメントください。大臣私行きますんで、おかしいということで。もし、なんかこれ変な対応されたとか、生活保護を受けるときに質問がある場合は、YouTuber で行政書士、漢字で小川と検索すると、小川さんの YouTube の動画が出ます。はい、で動画のところにどの動画でもいいので、コメントで質問してくれた小川さんが全て答えてくれますので、皆さん小川さんの YouTube チャンネル登録、今ちなみにチャンネル登録数どれくらいですか？今大体500ですね。500くらいで、はい、僕のチャンネル登録もお忘れなく2人ともぜひぜひお願いしますね。はい、でですね、結構質問がだんだんこう活性化してきたので、まあ、車についてはさっき語りましたね、はいはい、保護手帳も語った。どうだろうな。まあ大体質問には答えていってますね。はい、あ、これいい質問ですね。トムさんのコメントですね。生活保護相談で共産党、公明党とかと相談に行くにはどうなんでしょうか。これはもう、これはね、いい質問ですね。あのね、まあ共産党、公明党さんでもまあ何党でもいいんですけど、やっぱ議員さんが来るとですね、対応全く変わってきますね。取りやすいですよ。取りやすい。対応も違います。だ僕の時もね、まあちょっとね、ここだけちょまだ裏話というか思っちゃいますけど、はい、部屋が3つしかないんですよ。で3つ埋まっちゃってるんですよ。で、共産党の先生がね、女先生で前の熊本ほらなんか市議なんかつけてガンガン叩いてなんか逆に今もう問題になっちゃいましたけどね、あの叩きすぎどない、まあ、録音取られちゃって、ね、本当録ね、あ本当だから録音取っていいですよ、ね、録音取られちゃって問題になりましたけど、あんな感じのおばさんバタッとご覧にいて、
でその埋まってるんでね、どうにもさ部屋開かないんで、すいませんちょっとまだ開かないんでって言ったらですね、あんたいつまで待たせんのよってもう怒り出しちゃって、その金井先生が最初に待っちゃったん で慌ててしょうがないから2階の会議室みたいなところが開けて、もうビッグタイムですよ。そこで面接員を無理やり呼んでそこに入れてやったっていうこともありますので、そのぐらいやっぱり議員さんが行くと、まあ、生活保護についてはかなり今優遇されますよね。結果として優遇される、まあ、もちろん日本貯金とかいっぱいあってね、ダメな場合はもちろん先生がやってもダメですけど、やっぱりそのさじ加減が出てくるんで、これは実際もやっぱり優遇されちゃうのは現実ですね。先生行くと、わすごい、250名の方ありがとうございます。ありがとうございます。もしよかったらふわっち YouTube、Twitter、小川さんの YouTube とか Twitter もぜひフォローよろしくお願いします。この番組もフォローしてください。お願いします。よろしくお願いします。あとアイテムで延長代応援していただけると嬉しいので、アイテムもぜひよろしくお願いします。そうだな、なんかその政治についてとか、はい、例えばそのベーシックインカムの議論とかって、はいはい、結構生活保護の問題と結びついたり、はい、議論されたりするじゃないですか。そういう小川さんってどう考えてらっしゃるんですか。そうですね、僕はベーシックインカムってもよくね、いろいろやってますけど、実はその希望の党ってなんかね、一時期ちょっと盛り上がってせいだと思うんですけどね、あそこのベーシックインカムってなんか言ってたんですけど、あれはね、あのベーシックインカムはちょっとよろしくなくて、なんでかと言いますと、今ある社会保障の制度、年金とかね、生活保護とか、あともいろいろあるんですけど、全部なくして、ベーシックインカムにしよう。そうだ、多分死にますよね。死ぬ人お年寄りと重病抱えてる方殺すって先生。そうだから月2万って言って、月2万もらってる、それ何ですか、公共料金だって。だからああいうのはもうダメでね、いやだってやっぱり生活保護法だから、生活保護とかそういった低所得者についてのね、についての人についてお金を一律出すとかね、そういうのでいいと思うんですよ。多分いや高所得者から低所得者への所得移転っていうね、はい、みんなで配っちゃうとこれね、俗に経済学用語でインフレになっちゃいますので、ね、なりますよ、なりますよ。そうするとまた増やす、またインフレになるの繰り返しになるので、僕ベーシックインカムを受けたいって言ってるのって貧困層じゃないですか、はいはい、でなんで受けたいっていうかっていうと、叩かれたくなくて自動的にお金が入るからベーシックインカム賛成なんですよ、うんうん、でもこれって僕もずっと説明してたんですけど、要は高所得者にもお金回るし、結局生活水準が上がる、みんなが上がるだけだから、要は物価が上がってインフレが起こるんで、からくりじゃないですか。だから結局貧乏の人は貧乏なままで損するよって。それよりも生活保護をちゃんともらってない人がもらったりとか、要は、派遣とか、アルバイトの人とかが働いて最低時給を底上げした方が、実はみんなが思ってるいい社会来るんだよっていくら説明しても、いやそれも正解ですよ。正解ですよね。だからね、よくあるのもまあこれ感情なんで分かるんですけどね、こんだけ働いて14万しかなくて生活保護では何でもらえるんだってね、それ生活保護の人が怒るんじゃなくて雇用主を怒った方がいいです。で最悪は雇用主は雇用主に事情があるでしょうから、それは国会議員とかに言った方がいいですよ。議員さんとかに、なんでこんな社会にしてるんだとね。でやっぱ財界とかね、ポーンと3000億出すとかね、なんであいつらの金持ってるのと。だからそういう人をね、だ日本の場合はちょっとなんかなんていうのかな、その同じ お互いこの、まあ、弱者っていうかちょっとあれだけど、うん、それ通して戦っちゃってるんでね、うん、そうなんですよね。だから本来生活保護をもらう人が意外ともらってなかったりするんですよね。そうそうそう、若い人が。そうするとね、なんであいつもらっててね、俺はもらえないんでってね。ちなみにだから何か言いますけど、もらえますからね。もらえるんですよね。もらえます、ね、申請。あ、それで水際作戦、要は僕を一番多いのが、受けに行ったけど、働けって言われて返されたっていう、はいはいはい、本来書類申請を出すっていう手続きがあるじゃないですか、プロレス。その辺をなんかこう、そうですね。まず一言で言っちゃいます。手ぶらでも申請できますんでね、生活保護っていうのは。よくね、例えば若いからとかですね、あれ必要書類ってあるんですよ。一応書類あるんですよ。だけど、それなくても、だから手ぶらでもね、受けれますんで、生活保護は申請。で、申請した後に、書類は少しずつ揃えられる範囲で揃えていけばいいんですよ、別に。そう。例えばね、通帳を伝って、通帳も簡単にできませんからね、お金ない状態でね。だから、娘ってありますよ、若い正体満足なので、あなた受けられませんって言われた。ほら、そう、いや、言うんですよ。これは、そうそうそう、あれですよ、ね、これは、バッグ。水際作戦。バッグ。バッグ。そういう方でいたらぜひコメントくださいね。いや本当にね、そういうね、こと平気で、まあ、最近は減ったと思うんですけど、まだやっぱそういう方いるんですよね。そういうなんか、あなた若いんだからとかですね、うん、
僕一番ひどかったのが生活保護を受けに行った時、うん、若い女の子が号泣してるんですよ、ワンワン泣いて。で隣に座ったら耳傾けたら、歌舞伎町近くにあるから体でも売れよって、その方が儲かるだろうって言ってて、いや それはもう考えられないです。いやそれはもうその子お姉さんはもうクビですよ、ちょっと。いや教科書もうでその子は泣きながらとことこ帰ってんだから、うん、いやあのねって、あの署名をくださいって、私はその申請書を書きに来ましたって強く突っぱねないとダメだよって言って、かわいそうと思って。いやそれはね、まあさすがに僕の知ってる範囲っていうか、あの知ってるというか職場では僕の見てないですけど、またまた僕の市がまあその風俗街じゃないですけど、あのそういうことを言う人はまあいなかったと思うんですけどね。だけど僕はそうやって言いません。だって万が一録音されたらもうアウトですよ。アウト、クビになりますよ。あのまあ、それで若いから働け、あの帰れって言ったら中野区役所らしいですね。中野区役所、あそういうのはもう中野区役所、じゃあ中野区役所ね、じゃあ一発でいいね。あの、ちなみに相談が来て、なんか裁判とか区役所と争ったりとかされてるんですか？僕ね、裁判ないですけど、はい、ね、もうぶっちゃけ言いますと、まあ、千葉市中央区がですね、障害者加算付き合わせたんですよ。ほう、ちゃんと申請時にね、手帳のコピーまで取っておいてね、はい、最初、そんなミス、普通、凡ミスしないんで、ありえないですね。ね、だから、俺、千葉市って実は精神障害だと付けないのかなと思ったんですよ、いろいろと。で、本人、年金受給資格もないっていうから、ちょっとつくなぁ、ちょっとおかしいなぁと思ったら、付け忘れたって話で、で、録音取ってるよって言って、付け忘れて、しかもすぐ出さないで、よくよく好きでまとめたって、なんでのんびりやってんなって、で、怒って、文句言いに行ったら、全然謝罪、まあ、僕の動画やってますけどね、うん、そう、僕がなんか、逆に焦っちゃってるぐらいでしたけど、何謝らなくて、まあ、精査してお答えしますっていう、精査もクソも、謝れよって話でしょ、間違えたんだから、精査じゃないでしょ、そう。あでもね、役所の人は謝らないですよね、絶対間違ってたら。僕は謝りましたよ、必ず。でも別にだって、違ったも違ったんだから、ごめんなさい、じゃあちょっと、だけど 今すぐはできないから、ちょっと待ってくださいって言って、お許しを、だって、ね、こまないと、うん、いや、そう確かに謝らない人いるんですよ。そう、これ、まあ、あれ、何なのか、何を頑張ってるのかと思ってるの、ミス認めないのね、まあ、あれ、人間なんだろうな、そう、だって、でそう、もしね、そういうね、ミスに、ね、認めないやつとか、なんか、ギャーがいたら、もう本当、ね、ぜひコメントください。あ録音ね、あ録音書がいいじゃん、本当に録音書いて、録音ないと、あとで言ってませんって、あれ、でも、新宿区役所、録音禁止って書いてあるんですよ、撮影禁止、録音禁止。でもね、あのね、そう、録音も撮影もそうなんですけど、公務員ってあの別にあの肖像権が極めて制限されてるんで、少、はい、ない撮影してもいいんですよ。あれですよね、公務員の方って、はい、そう公務中の場合っていうのは、はい、肖像権ないんですよ。ないです。あ、そう、ないです。あ、肖像権、まあ、厳密に言うと肖像権が、まあ、制限されるとか、制限される。一応肖像権は、まあ、あるけど、制限されて、それが社会的公益性に必要であれば取っていいようになってるんですよね。社会的公益性が必要の場合のみ取っていい。でも、そういうところは自分のほうさっき言ったその水際とか準備必要性あるんで、取っていいんですよ。まあ、完全に取っていい。例えば、そういう人がね、あの昼間食べてるとこ、こうやって取るとか、そういうことはダメですけどね。うん、そうじゃなければ全然取っていいです。でよく庁舎管理規則で庁舎管理権って基づいて撮影禁止してるんだけど、おそらく最高裁判例の方が強いんでね、多分勝てないと思いますよ。庁舎管理規則を盾にして撮るのとは言ってもね、自分たちはだから公安カメラで撮ってるわけですからね。例えばこのメイメロさんっていう方の質問ですね、はい、生命保険解約しないとダメって言われたけど本当ですか？あ、これはね、生命保険はね、本当ですよ。いろんな種類がある、うん、要するに俗に言うね、あの掛け捨てのね、生命保険は別にあのやってみる、ただ、でもあんまりでもね、生命保険持ってるメリットは、まあ、将来、自立するメドがあればね、大体保険の保有は OK になるんですけど、普通はね、でもだって持ってた方がいいですからね、あの後になって入るのは難しいですから、だけど、貯蓄性が高い保険は結構ね、言われます、あと、退役年金が50万円以上のものとかです、これはダメですね、条件として。うん、だから種類によって OK かダメか分かるんです。要は、投資型の生命保険はアウトですね、アウトですね。掛け捨て型のでも多分ね、よくあの学習保険とか、あれ OK ですよ、学習保険は。これ、もよく問題になるんで、だこれまたいい加減のに当たると、ただ保険だからダメなんです、資産価値だなんで、乱暴なこと言う人いるんで、ぜひ気をつけてください。あの1回学習しちゃうとね、当たったようなことになっちゃうん で、あと、ただね、でもね、あのもう高齢の方とかだと、もう自立の見込みがもうない方は、保険入ってても結局、ほら、保険料払ってる分、だって医療費とか介護とか全部出るんで、あんまり意味ないと思います、これ入ってる分からね。まあ、車を親名義で乗りまくってる人、これは不正受給ですよね。これはアウトです。実際僕の単純いましたか、見ちゃったんですよ。これはどう見てもアウト。
で、これがいい質問ですね。ネット銀行の口座について、要は提出してないと口座を持ってる。これはチェックすることが可能なのか。あ、ネット銀行ね。ね、これはね、多分社員のレベルにもよってきますね。だから一応預金調査ってやるんですよ、必ず最初の時に。はいはい、そこでネットバンクね、うん、まあ4銀行ぐらいやってるんでしょうけど、例えば隠すじゃないですか、はい、隠します、ね、でもしくは生活保護を受けてから作った新しい口座を、はい、要は見ることができる。今ねちょっと変わりましてね、うん、毎年会計検査院の指摘を受けて資産申告書っていうのを出すようになったんですよ、はい、じゃあ資産って何かっていうと、で一般的にはもう口座のあれなんですよ、口座の通帳の写しを出しなさいと、はい、なってるんで、だからそれはでも仮にですよ、まあ、極端なしネットバンク入れてて、それ隠したとしても、まあ、ちょっと僕も完璧なこと断言できませんけど、おそらくいちいち一人一人預金調査してないと思うんで、多分分かんないですね、それ僕、めちゃめちゃやっぱ生放送で有名になっちゃって、通報バンバン入ったんで、すごい言われました、出せと。全部出してたんですけど、だから目つけられて、そしたらもう徹底的にやられますね。だから一般的にはやられない。今でやられない。だから例えば通報とか入っちゃったとかね、いるんですよ。例えばその受けてる方と誰かお友達が人間が悪くて、あいつ、これ嘘の通報もありますんでね。通報来ると、一応通報来るとまあ役所としてやっぱ、さっき本当担当者によってまさにね、いい加減な担当者は通報来てもやってますってやってないパターンもありますけど、一応やります。通報ぐらいが必要でしたよ、はい、あなた一応まず本人に呼んで聞いてね、で預金調査は別にできるんで、やりますでしょうね。ただ一般的にはね、おそらく僕の推測ですが、最近まあ都銀とかね、大手地銀は事務センターって取れるんで全部把握できたんですけど、ちょっとレベルが下がる、言い方だけど新金とか第二地銀とかだと支店ベースしか分かんないんで、その人の住んでる近くの支店だけしか調べないですね。だから例えば極端な話、はい、東京で保護を受けていて、はい、熊本なんとか信用金庫で口座に入れていくと多分分かんないでしょうね、はい、さっきギャンブルは OK っていう話あったじゃないですか、はいはい、FX とか投資とかビットコインとか今流行るの、こういったものはどうなんですかっていう。あ、それは多分だから FX とかやると、はい、それで収入があった場合は収入申告になるんですね、はい、まあ、これもやっちゃいけないとはですね、なってませんからね、うん、ただいい顔はしないでしょ、今日ね。まあそうです、めんどくさい、ね、やめろとは言ってきて、やめろとは絶対言ってきますけど、これも絶対ダメとは言いませんね。そうか、株とかね、やっちゃね、そう、まあ、だからなかなか株、あ、でも今できなくはないから、できなくはないですけど、その15万円ぐらいの生活費で株やろうとか、ちょっときついですよ、ね、きついですね、でも普通はできない。だからビットコインで例えばバーッと当たったら、はい、いやだったらでも収入申告を普通にして、で、あ、一部返して余ったお金で生活しちゃえばいいし、うん、それで自立しちゃえばだって何も文句ないと思うんですよね。でそれ以降で、まあ、保護費しか対象になりませんから、過去は対象にならないんで、ね、なんないから、まあ、それはありですけどね、うん、で一応あるのは隠れてね、株やってて前あったんですよ、おばあちゃんで株やってて、はい、まあね、2000万儲けちゃったんですね、うん、で儲けたらいいんですよ、うん、なんかおばあちゃん不安になっちゃったんだって、うん、3年後に申告してきて、でその担当者うわーってなって、全然びっくりか調べて、はい、これお金返さなきゃいけないんで、そう、あ、これ僕事例であって、神奈川の人と新宿違うんです僕新宿で、神奈川のとある人が別のあれだったんですけど、クレジットカード新宿ダメって言われたんですよ。 あれは借金だから、はいはいはい、だからデビットカードならいいよって言われたんですよ、はい、でも神奈川の横浜とかの生活保護受けてると OK だって言うとクレジットカード持ってたんですよ。これどうなんですか、国としては。そうですね、本来的にはですね、まず借金はまずダメなんですね、はい、借金するダメなんですね。でクレジットカードもですね、まあ実際には、まあ、皆さん持ってると思うんですよね、目的にしてると思うんですよ、現実問題、自分買い物とかするんでね、やると厳密にはダメですよ、クレジットで買い物して何分割払いとかってね、はい、でもそういったってやっぱり家の必要なもの分割払いするしかないパターンもあるんで、家具状況さっき言った通りめちゃくちゃ規制がうるさいんで、だからさっき言った冷蔵庫もアウトぐらいです、本来はね。そうするとなんかやっぱ買うとクレジットやるしかないので、うん、で厳密には借金すると倍返しになっちゃうんですよ。市役所にも返して借金も返すってことになるんですよ、うん、なるんで借金は基本的にアウト、クレジットカード本来的にはまあアウトだけれども、アウトだけど、まあでもクレジットカードはまあ黙認してますね、黙認、うん、多分言ってこないですね、役所の人も。ただ自治体によるっていう、自治体によるって感じだし、あとは担当者ね、担当者でも多分ね、クレジットカードは多分ねそんなにダメだとあんまり強くはない、うん、まあまあ、もしなかったらコメントください、なんかね説明しますんで、例えば仮想通貨をかなり持っていますけれども売却しなければ、要は
ビットコインとかを保有だけしてれば申告義務はないのか。あ、でもこれはビットコインでしょ、はい、これまで資産活用になるから、これでもこれ、現在のその、あの、要は何、僕、仮想通貨詳しくないんですけど、この仮想通貨をその円に変えた場合、いくらになるかもって計算されやりないとダメですよ。さっきの、あの、ふわっちポイントと一緒ですよね。そうですね。要は申告しなければダメです。ダメです、ダメです。はい。はい、あと、なんか、ありますかね。現場仕事の人は手渡しが多いのにどう調べてるんですか。無理ですよね、これ。あ、これわかんないですね。はい、これはね、あの、そう。要は水商売の人とか、その、なんだろう、あの、現金でもらって受けてるって多いですよね、不正受給。あの、だから未商売の人の場合ね、やっぱりあの例えば一つ、あの、分かるパターンとしては、あの、まあ、これ、まあ、裏技は何日かね、例えばね、あの、子供保育園つけるじゃないですか。子供保育園つけると就労先書くんですよ。だそこでちょっと変だと思ったら、僕なんか保育館テーマしちゃったんですよ。そしたら一発で嘘書けばいいもの、グルーピーとか書いてたら、ああ、未商売ですよ、なるほど。でどのぐらい働いてて書いてあるのかと思って、まあ、その、ね、ちょっとね、で、よく考えたら、私、実は昼間よく眠そうな顔してたなって。そう、そう。で、そこで私が、なると、あみなんか仕事しないでも、例えば話をすると、相手が怒りだすんで、だからこういうふうに働いてますからね。なんで仕事しないの、もうちょっとさお探しくださいよって言って、報告書の方を見てますけど、毎回面接行ってるんですかって感じで、不採用になっちゃうんですかって話して、そう、何やねん、どの本で、いや、そんな怒んなくたっていいじゃないですかって言って、そうそう、いや、わり本人は夜仕事してる、俺も知ってんだけど、そうそう。で、そのうち、本人が、ほぼ辞めたいって言って、で、今はね、あの、ほぼ辞めたいって言って、なかなか、いや、あ、ちゃんと収入のその、あれがはっきりしないと、辞めさせてくれないんですよ。僕の、昔は結構辞めたいって言ったら、時代の時にパッポッと辞めさせたんだけど、やっぱり無理やり辞めさせたっていう例があったんで、それ以降は、ちゃんと収入の確定しないと、ほぼって抜けらんない。抜けられないと書いてないんだけど、あの、一応なかなか抜けさせてくれないのが現状なんですね。ありがとうございます。じゃあですね、ちょっと小川さんと1時間バーッと喋ったので、1回5分間休憩を取ろうと思います。ですね、皆さん、行政書士小川で YouTube で検索すると小川さんの YouTube が出てきますので、はい、ぜひチャンネル登録をしてください。で、生活保護で困ったな、わからないなっていうことがあったら、小川さんの動画のコメント欄にコメントをしたら小川さんが丁寧にコメントを返してくれますので、ぜひフォローしてください。僕のふわっちのフォローと、YouTube のチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。では5分間、休憩を取りますので、皆さんそのまま待機しててください。あと延長代いただきたいので、アイテムをし、あ、ありがとうございます。花火、後で質問の方を読み上げますので5分間休憩します。はい、皆さんどうもよろしくお願いします。生活保護の行政書士の、YouTuber である小川さんです。皆さんパチパチお願いします。どうもお願いします。私、毎度おなじみ和道でございます。よろしくお願いします。まあ、みんな知ってるよね。ということで、生活、アイテムありがとう。ちょっと延長代とね、達人させていただきます。ありがとうございます。で、今回はあの生活保護のケースワーカー歴が11年の小川さんをお迎えして、生活保護について、皆さんの質問に答えていこうという企画ですので、ぜひあのよろしくお願いします。お願いいたします。で、先ほどですね、コメントがあったんですけれども、こんにちは、今来ましたと、今、放送を見ました。先ほども質問があったようですが、この方の父親が介護になった場合、生活保護は申請できますか。持ち家がありますと。まず持ち家がある方の場合なんですけど、生活を受けることができます。まあ、ただ持ち家の資産価値の上限がありますので、まあ、その上限内であれば問題ないです。ただ1点ですね、もし住宅ローンがあってそれを支払っている場合はローン付き住宅はこれでダメですので、ただもちろんローン付き住宅だったらもうこれローン払えないんで競売かけるとかですね、なんかもう売買契約これから結ぶとか、そういうことがあれば相談してください、あの役所の方に。で、ラジアがなかったら、もう極端に僕のブログでもいいんですけど、あのコメントください、ラジアがなかったら。で、ローンがなかったら持ち家で、その役所で決めてる上限がありますので、受けることができます。で、もちろんお父さんの介護についてはですね、まあ、極端に言えば、介護の場合であろうとですね、介護の場合でなかろうと、実際お金がなければですね、生活を受けることはできますので、それは大丈夫です。まあ、新しくリスナーさん入れ替わったんで、ざっくり説明しますけれども、生活保護というのは、病気を持ってる、手帳がある、車、家、あんまり関係ないです。
国が定めている生活収入の基準が下回った場合、日本国民であれば誰でも受けることができます。手帳とか病気とか車とか家とか関係ないです。ただ、暴力団の方は受けられませんというところで、この話題がスタートしてます。何か、質問があったりとかすれば、拾っていきますので、コメントよろしくお願いします。でなんかこうぜひこう言いたいこととか、そうですね、はい、皆さん生活保護についてですね、いろいろ知識あると思うんですけど、ただ生活保護の知識あるじゃない、生活保護っていろんなお考えあると思うんですけど、ただ一応生活保護のお金大体どのぐらいかかってるかってですね、言いますと、国家予算で3兆8000億円で4分の3が国の役が出してますね、4分の3で4分の1は市役所が、市が出してますので、市と区ですよね、市と区ですね、区ですね、区ですね、東京の場合だと23区ですね、区ですので、それは4分の1出してますので、合計すると大体4兆円ちょいぐらいです。で、ただ皆さんですね、じゃあ生活保護だと税金だからなって話がよくあるんですよね。そう、だから例えばその、ね、あるその母子家庭さんのお子さんがですね、作文でうちは月1回しかディズニーランド行ってませんって読んじゃったら、もうすごいネット上でバッシングで、税金でディズニーランド行くと何事だみたいなですね、そういうのがあったんですけどね。ただちなみにこの税金なんですけどね、じゃあ年金って年金とよく年金がほら安いんでとかね、生活保護安いんでとかあるじゃないですか。でもね、実はこの年金にも税金が入ってるってことは意外と皆さん知られてないんですよ。ちなみに国家予算のうちの11兆円が年金入ってますからね。11兆円が。これ報道されてませんけどね。で、年金のいわゆる国民年金部分ですね。だから厚生年金受けてる人も基礎年金部分なんですが、ここのところに11兆入ってますんで、だから本当はね、この11兆の 年金お金が入っているよってところまでですね、本当見てほしいんですけど、あんまりこれマスコミでなんか年金とかいないんですよ。すね、生活保護やたらね、あ、税金だ、税金だね、なんだ、やはり不正受給だ、不正受給だってよくですね、ものすごいやるんですけれども、そこがね、非常に報道されないので、皆さんね、年金が11兆かかってる。で、逆にあとポイントがですね、今回、生活保護費が大幅カットされるんですよ。厳密な生活保護費がね、支給額。だから3兆8000億の大体1兆円ぐらいがね、現金で皆さんがもらうお金なんですね。その1兆円を大体最終的には 5% ぐらいになったんですけど、実際 5% で終わったら分かんないんですけど、最初は1割切るって言ったんですね。それ今 5% ぐらいって言ってますけど、ってことは大体さっき生活費で言えば大体8万円単身お一人世帯の場合ね、お一人の場合8万円もらってるお金のうちの4000円が切り切られちゃう。結構大きいですよね、4000円ね。だって8万円で暮らしてる方が4000円切られるってなったら結構大きいですが、ところがこれについて面白いのは、与党は名前がないのは当然ですけども、選挙勝っちゃいましたからね。で、野党もね、コメントないんですよ。希望の党の玉木代表が座禅なんか組んじゃって、座禅組んでる場合じゃないだろうって感じですけどね。そう、座禅組んでるも早くこれダメですよって言わなきゃいけないのに、共産党もね、なんかツイッターの中で言ってるんだけど、なんかちゃんと声明出さないし、結構ね、生活保護費がどんどんこれから減らされていく厳しい時代になりますので、しっかりですね、僕もウォッチして動画やっていきますのでね、皆さんの方でもよく注意してください。気がついたらですね、ってことになるんで、だ本当ね、選挙の一票って怖いですよ。結構こうやって気がついた時にあれってこうやってお金カットされてきますんでね、僕の一票なんて関係ないよと思ってると、ね、大変です。ですね、質問があったのでお答えします。行政書士、小さい川と書いて小川さん、行政書士小川と YouTube で検索すると動画が出てきます。で、小川さんの動画に、生活保護のことについて質問したらコメント欄に書いたら必ず答えてくれるので、ぜひ皆さんチャンネル登録してください。で、あと僕に対する質問、和道さん働こうよって言われてるんですけど、僕は去年生活保護を抜けています。で、今働いてます、個人的なことで申し訳ないです。次の質問いきます。小川さんは11年間、ケースワーカー現場で生活保護の、仕事、11年間ほどですね、市役所の方で、市役所勤務21年、そのうちの11年間を生活保護の仕事をさせていただきましたので、嫌でもですね、生活保護の表も裏もですね、見させていただきました。で、ぜひだからそのね、せっかくその自分のその経験を今も役所の方は去年の3月やりましたので、あとはもう自由にですね、発言もできますし、また今行政書士としてですね、具体的に困っている方がいればですね、動画やブログを通じてコメントいただければですね、
コメントさせていただきます、ね、本当にあの聞くは言っときの恥ですからね、あの本当聞かないで後になって、この金出たのってことよくありますんで、これね、そう。でもね、役所は遡ったら3ヶ月しか出せませんので、そう、後になって3年間、あの保護受けて3年間、3年分、次病院交通行ってないのって言っても、3ヶ月しか出せませんので、まあ、逆に出しちゃう役所もあるんですけど、それ逆に厚労省から怒られますんで、ね、実際怒られた例もありますから、過去に、あの、鳴らしてたかな。あの多い質問が、はい、多分生活保護受給されてるリスナーさんだと思うんですけど、うんうんうん、働け働けってすごい言われるんですが、はいはい、というその働けについて、はいはい、いろいろ見解を聞きたいです、はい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 、あのこういうことなんですね、あの生活保護の要件の中でいわゆる、まあ、例えば健康で年齢も、まあ、ちょ稼働年齢層って大体、まあ、65歳未満なんで64歳まで稼働年齢層、まあ、実際64歳の方であまり働けとは言いませんけど、あの50年ぐらいでまだ行ってきますんでね、そうもっと若い方もさらにもううわーって言ってきます。で、稼働能力の活用っていうのになってるんですよ、要件が。これ難しい、もう官僚言葉なんですけど、何なんで言って稼働能力の活用って。これは、要するに、一生懸命仕事に就くために努力をしているってことです。だから別にね、仕事つかないからよく勘違いするのは、仕事ついたら打ち切りになるとか、仕事つかないと、保護が半年ぐらいで切られるとかね、期限があるとか、こういうの全くありませんので。ただ、仕事探してない、全くね、何にも報告もしてない、こうすると、あの指導指示違反といって、いきなり打ち切りなんですよ。打ち切りには、まず口頭指導から入って、次に文書指導って入って、文書で指導が入っていって、何月何日、何かどうしてもその、働く活動しないね、理由について説明してくださいっていうのは、弁明の機会っていうのがあって、でその弁明がダメだったら打ち切りになりますけど、普通はだから別に、例えばよ、ハローワークによくあるのが、ハローワーク週2回行ってくださいと。で、週2回行って、ハローワーク行って探して、仮に、まあ、見つからなければ、それはもう仕方がないことなんで、アウト。続行、生活の続行になってきます。なんで、例えば実際問題は、あの、変な話ですけど、仕事ってですね、なかなかやっぱスキルがないと、その自立まで行く収入を得るのって結構厳しいんですよ。例えば、最低生活費12万だとしますと、仕事した場合ってね、収入入っても全額は引かれませんので、控除っていうのがありますので、だ12万円の方が退出するには、多分ね、15万か14万ぐらいかな、手取りでペースで。それが安定して入んないとダメなので、そうすると、結構それなりのかね、一定のスキルがないとね、なかなか退出が結構難しいです。なんで、別にですね、働けたら言うと思うんですけど、言い方だけは聞き流していいんですよ。ただその代わり報告書だけは必ず出してたからきちんとね、要するに努力してるって証書を立てればいいってことです。簡単に言っちゃいます。証書を出すのね。要は生活ハローワークに通っている証明とか、証明書ですよね。あとは面接に行った証明とかですよね、うん、この会社のここに行ったとか。そうです。で厳密に言うとね、面接もその、まあ、この方が頑張って就労活動している場合は交通費を出していいって項目を、まあ、これ書いたんですけど、ね、うんまあ、まず 出さないですけど僕もらえなかったですよ。出してくれって言って、書いてあるのにって言ったら出さないって言われました。要するにだから、おそらくその判断の根拠は、まあ、合意の判断で言うと、いやいや、あなたは熱心にやってないよっていうことです。大変失礼な話ですけど、そう、一応熱心かつなとは書いてあるんで、だからそこしかないですよ、もし反論するんですよ。なるほど、熱心じゃないという判断。ああ、なるほど、ありがとうございます。大変失礼な話なんで、でそれでは例えばですよ、はい、これ審査請求したら面白かったですよね、はい、何ができちゃないんだって審査請求したら、はい、意外と県の方は市役所をアウトする方が高いですよ、うん、だからね、審査請求したい方、審査請求役所嫌がるんで、いかにも面倒くさいこと言いますけど、難しくないんで、まあ、最悪、僕は相談ください、ね、審査請求したい方はね、不満がある審査請求っていう方法がありますから、ね、うん、そう泣き寝入りしないんで。質問読んで、はい、ですね、ちょっとコメントじっくり話させていただいているので、大体そろそろ話題が終わるなっていう頃に質問を投げてもらえると拾われやすいです、なるべく多くの質問を拾っていきますので、質問させてください。イキルさんの質問です、はい、生活保護前の税金滞納事項は3年か5年どちらですか。ああ、ね、税金ね、基本的に生活を受けますと、まあ、ちょっとごめんなさいね、市町村によると思うんですけど、僕のところの市の場合は、生活保護を受けても税金全般執行停止って落としちゃいます。だから要は取り立てやんないですよ。うん、だって生活保護の人からだってお金取れないじゃないですか、当たり前。だって、要するに最低限度の生活費ってことでお金もらってるわけですから、はい、そこから税金を取ることは不可能なわけですよ。はい、ですんで、普通はね、事項って、通常のいわゆる一般の事項とかじゃなくて、
要するに執行停止した形にして、それを税金取るのをやめるはずですよ、普通は。でも分かんないですよ、あの言い方でえぐい市役所はやってるのか知らないですけどね、なんか取るのを。で、税金はね、時効はね、ごめんなさいね、僕、税の部署いなかったら分かんないですけど、確か5年だったかな、あ、税の時効5年だ、5年、5年ですね。ですね、じゃあ多分前半戦で生活保護の一般的な質問ってだいぶクリアできてきたと思うんですよ、はい、どうやって受けるのかとか、はい、車いいのかダメなのかとか、はい、でこっから先は後半戦ですので、はい、その小川さんとか現場の人しか知らないような話であったりとか、はい、そういうなんかちょっと踏み込んだ面白い話みたいなのをちょっと聞いていきたいなというふうに思っていて、はいはい、そうだな、例えばなんですけど、はいはい、不正受給をして、こう逮捕される事例ってどれくらいの割合でいるのかとか、不正受給のケースっていうのを、ケースですね、はいはい、実態というか、まず逮捕ですよね、はい、結論が言いますと、はい、僕が知る範囲だと一人もいません、逮捕した人、はい、逮捕になった自分もどれくらい、いや自分のケースもそうですし、はい、自分以外のケースワーカーのパターンでも刑事告訴して逮捕した方はいませんね、まあ、やろうとしたのあったんですよ、でもね、警察が、まあ、面倒くさいでしょ、仕事が。そうするとね、証拠どうなってんの言うときに、全然そもそもほら、そういったその市役所にノウハウないんで、証拠が全然うまく集まらないんで、そうすると警察が、そんなんじゃ立件できませんって言っても、大体もうできないですよ、パスタ。だからやってる人もあるみたいですよね、刑事告訴。やってる人は、どうやったってのかなと思うんですよね。大体警察が嫌がりますよ。不正受給っていうのは超レアケース。だから相当やるで、例えばもう多分、それ1000万とかね、はい、何百万とか、500万とかね、そういう不正受給ですよね、あるとしても。で、僕のケースでも、でも大体解散して終わってますけどね、一応やっていいですよ、方法上は刑事告訴していいんですよ、200万の不正受給でも、うん、やっていいんですよ。ただ、現実問題としては、まあ、もう刑事告訴では極めて少ないですね。ただ、これからね、今言ったように、その保護費の大幅カットとか、はい、そういうバッシングなんかもあると、はい、まあ、刑事告訴しろって国の方がね、特に今の政権冷たいですから、結構言ってくると、あ、じゃあちょっと何件かやらなきゃまずいかなみたいなことになってくる。見せしめで。見せしめで、そう、見せしめで、そう。あれからです。うん。これからじゃね。だから、今のところはただ極めて少ないと思います、刑事告訴で。例えば、どう思いますか、引き下げのニュース。あ、ほぼタイムリーな話です。あれはもう、あれはひどい話ですよ。だって、はい、例えばさっきも言いましたけどね、もしその、まあ、お金じゃ切りたいっていうんであればね、はい、生活保護費であれば、保護費の半分って医療費なんですよ、はい、医療費ね、はい、3兆、だから4兆ちょいですね、合計すると、はい、だから2兆がまあ医療費で、入院医療費がその半分1兆ぐらいでね、じゃあ医療費削れっていうと、まあ、自己負担じゃさせろって聞きもあるんですけど、そうすると受診抑制になっちゃうんで、それまた面倒くさいんで、それでなくしなくていいですから、一番無駄なのはね、要するに病院さんってね、実はその生活を受けてる方ってお得意さんなんですよ。なんでかっていうと、国民健康保険とかとは3割負担とかあるじゃないですか。そうすると、例えばその人がね、いや、払えませんだ、なんだとか、そったもんだして、徴収に苦労するんですけど、生活保護の場合は、役所がもう全額ボーンとお金出しますので、取りっぱぐれないんですよ。そうすると、過大請求するんですよ、診療報酬を。で、じゃあ、それはね、本来、市役所がそのチェックしなきゃいけないんですけど、嘱託医って1人しかいないんですよ、大体、役所に。で、当然、しかもね、医者同士はね、チェックするとすごい嫌がるんですね。嫌がる。だからそうすると、チェックが甘くなる。医療事務の人一人しかいなくて、まあ、全然これ、もう、ちょっと大事ではいかないんですけど、どの人じゃチェックできてない。なんで、相当課題請求されてるんで、もしね、今回、その支給額をだけ、ほら、皆さんがそのお金の方をね、減らしちゃうってやったじゃないですか。僕はこっちはやっちゃいけないんですね。いや、もしどうしてもやりたいんだったら、病院のこの診療報酬請求、病院の請求のチェックをするスタッフを増やせばいいと思うんですよ。言い方だけど、証拠に200万人もいらないから、もうだって、一応あるけど、市役所の人って、自分も変なんだ、自分でも変なんだけど、よくないですもん。本質もなんか面白いですよ、さっきの話につながるんですけど、サラリーマン金太郎さんのコメント、はい、年金生活者より生活保護費の方が多いっていうふうに認識されてる、うんうん、それが問題だって言ってるんですけど、多分その年金の金額とかは別にね、年金ってもともとね、年金、政府の国民年金のことですね、国民年金は月6万なんですよ、どんなに40年しっかり払っても、年金。もともとでも、国民年金は自営業者用で作ってて、要するにもともと
自分の子供がなんかと一緒に暮らしていて、その子供が自営業を継いで、親はそこに一緒に住んで、まあ、ただお小遣い程度のお金もらえればいいなということで始めたのが国民年金なんですね。だから逆に厚生年金なんかだともっと額が大きいんで、大きな額が多いんですね。で、ただその年金よりその、まあ、勘定論としてはあると思うんですけど、ただ年金の方にも先ほども言いましたけど、11兆円税金入ってますんでね、ちゃんと。要するに国民年金の半分、基礎年金部分の半分はもう税金で入ってるんで、だから大体今平均すると5万ぐらいが基礎年金になってるんで、そのうちのその2万5千円分は税金なんですね、1元の税金。だから、ね、だからそういう意味で、年金も半分税金入ってるんで、だからさっきのディズニーランドで言えば、半分とか行くなよって感じですよ、だからね、もしもさっきの論文で行けばね、だけど、だからね、だから別に年金も税金入ってるんで、社会保険料だけじゃないんで、そこをちょっとね、皆さん結構誤解されてるんで、こういうだけなんか税金なんで、あいつは税金でっていうイメージはちょっと僕は回答がいいと思いますね。多分ね、後半のから見始めた人が多いので、質問かぶってるんですけど、外国籍の生活保護問題も前半で話しました。あとベーシックインカムの問題も、結局、若い人が損するよ、お金持ってない人が損するよっていうのも質問させていただきました。その上でなんですけど、外国籍があるものに生活保護を支給している場合の支給の流れのスキームが知りたいっていう。流れのスキーム、要はその一般の人は、その普通に日本国民であれば申請書を出してっていう、外国人の場合は違うんですかっていう。まあ、基本的な調査内容はほとんど変わらないんですけど、ただ外国人に関して言えば違うのは、外国人の場合はですね、先ほどは日本国民の場合は住んでる場所ですね、そこの市町村がやって実態で見ていくんですけど、外国人の場合は外国人登録証に書かれている住所地になります。これが違います。明らかにそう。もしくは外国証ない人、それはそもそも違法なんで、これはそもそもその入国管理局の問題になってくるんで、生活保護以前の問題になっちゃいます。そう、外国人登録証があって、そこの住所地のところが実施するということになってきます。であと違いは、扶養調査ですよね。これ親とか兄弟とかにほらその書類を送るんですけど、外国籍にしたらほらその外国に当然いますので、送りようがないんで、これがまあないですよ、扶養調査は。まあ、預金調査は他の方と同じようにやりますけど、外国人だからといって、その外国人用の銀行前ではちょまちょまさせてないでしょうね。本当はやるべきだと思いますけどね、東京メトロ銀行とかね、やるべきだと思うんですけど、やってないですね。だから、スキームの流れとしてはそんなに変わんないですよ、日本人。変わんないです。で、異議申し立ての権利だけがない。ない、ないってことになると。要は、不服があっても、その書類で出せないってこと。出せないってことですね。ごめんなさい、重複する質問は割愛させていただきます。タイムシフトかもしくは動画の方でご覧ください。あとは何だろうな、不正受給ってどういったものがもう不正受給として明らかなものなんですか。はい、一番多い不正受給はやっぱりそのいわゆるお金が収入がですね、例えば何でもいいですよ、一番多いのはこっそり働いていて、その収入をちゃんと市役所に報告しなかった。報告しないことが不正であって、働くことは不正ではないですね。不正ですね。報告してる人がすごい多い。だからね、働くでいいですよ。働いてちゃんとね、市役所に報告してればいいんですよ。全然問題です。そうすれば、市役所はその収入とかいろんな控除とかいろんなのを計算して、保護費を算定してますんで。で、その収入のその控除とかなんとかした上で、最低生活費、いわゆる保護費の金額を上回れば、もう保護を受ける必要ないわけですから、保護は一旦そのまま、停止って形で、一気に打ち切っちゃうと、翌月お金がなくなっちゃうケースもあるので、一旦3ヶ月ぐらい様子見て、ああ、問題ないねになったら、じゃあ、廃止ってことで、そういうのかなということでですね、全く食べた。でも、1円でも、生活保護を受けてる場合、1円でも何か収入があった場合っていうのは、必ず報告しなければ不正になってしまう。一応不正になるという。はい。です。だから、まあ、必ずね、で、その報告をしていないで、黙ってね、意図的に黙って隠してね、要するに、まあ、二重取りですよね、なんでもそうですけどね、脱税と同じですね、だから要するに保護費ももらって、働いたお金ももらって、二重にやっては、いい生活を送っているのと、それが後で当然ばれると、それが不正受給になると、これが一番多いパターンですね。そうすると、まあ、不正受給といって、まあ、その返還、お金をちゃんとね、返せとなってきて、預金調査もされて、預金があったら全部それ変換に当てられちゃうってことも結構多いですね。ありがとうございます。あ、アイテムありがとうございます。延長代にさせていただくので、もし応援してくれる方、アイテムとフォローよろしくお願いします。
カーマさんの質問、いい質問ですね。カーマさんの質問です。インフレ等で物価や生活費が2倍以上必要になったら、生活費がそれに比例して2倍になるような制度はあるんですかという、あ、ありますよ。もちろん、もちろんあります。一応だから、国民調査ですよね。そうですね。で、だ今回も安倍政権の時 6.5% 3年間から下げたのも、一応理由としては国民の消費実態調査して、それが要するに まだデフレが脱却できてなくて、下がってるんで、法費も下げたくなってますから、逆に上がったら、これも人気問題なんですよね、上がったらその分上げるようになってます。それはだからまあ問題なく、当然最低生活維持するためのものですから、だからインフレで国は倍になった場合、まあ、物価が倍になるというと、ちょっと国家的な問題なんで、ちょっとまた違うね、話になってくるか分かりませんけど、今の現行制度であれば2倍になります。でもいい質問ですね、さらに。ここで消費税 10% になると実質引き上げですよねっていう、粋な。ごめんなさい、実はね、これ消費税上がるとね、保護費って上がるんですよ。そうなんですか。そう知らなかった。生活費の保護費が上がるっていうか、はい、さっき言ったその生活扶助部分ですね、生活扶助、要するに食費とか光熱費とか、その部分は、消費税上がったときは、消費税上がった分増えますので。あ、知らなかった。だから安倍政権で面白かったのは、3年間下げましたよね。はい。確かね、下げて、上げて、下げて、下げてなんですよ。あ、もう訳わかんないですよ、そう。だから、消費税の部分は、生活の扶助部分、ただしね、例えば一時扶助のアパートの更新料とか、そういったものは全然、影響ない、何もやってくれないですけど、毎月のその保護費のお金の部分、食費、光熱費とかですね、その部分はちゃんと上げますので、はい、消費税上がった部分は。はい。これちゃんとそこは、やってるんですね。ありがとうございます。次の質問です。はい、TOOT さんの質問です。よくあるケースと思いますが、家の中で不要なものを購入金額より低い値段、要はいらなくなって売る場合ですね。で、ネットで販売した場合、利益は収入申告義務はあるのか。例えば、パソコンを10万で買って、6万で売ったといらなくなったから。っていう場合、その6万は収入申告必要ですか。ああ、売ってお金にしちゃおうと、そうですね、収入申告になりますね。必要ですよね。なりますね、はい。これはね、要するに、例えばその昔からパソコン持ってて売ってお金になっちゃうと、お金って金銭になっちゃうと、もう収入になっちゃうと思っちゃっていいです。ただまあ、例外的なものはいろんなその、自治体の手当とかいろいろあるんですけど、例外的なものいくつか、保険金とかね、いろいろあるんですけど、ざっくり言っちゃうともうお金になってしまう。例えば、敷金を戻ってきたら、お金なんで、多分その敷金がその保護を受ける前にお金入れてたとしても、その保護を受けた後に敷金が何らかで戻ってきた場合は、それはその、例えば、お金として収入として収入になるので市役所に返さないといけないとなってきますね。骨抜き先輩さん、2019年に消費税増税ですか、生活保護費は増えるんですか。あ、分増えるんですよね。さっき消費税上げた分、生活扶助費分は今だからカットしてますけど、カットして消費税上げた時にまたちょこっと増えるとなります、ね。太郎さんの質問、ネット内マネーは、収入申告が必要ですか。先ほど答えたんですけども必要です。クワッチポイントであったりビットコインは必要です。これはどうなんですかね。ミラさんの質問、生活扶助に20万以上の所得が見つかった場合はこれは何になる、どういう意味なの。20万以上所得が見つかった場合、生活扶助に例えばね、その所得を極端に所得を黙っていて、通常見つかる場合ってのはですね、年1回課税調査ってのやるんですね。市役所は課税調査って要するに住民税についてその市役所はデータ持ってますので、そうするとその人が例えばその住民税が引かれているとすると、そこでどこで仕事してたとかそういうのが分かっちゃって、年金とかも。そうだから逆に言えば住民税の申告をしていない会社で働くと分からない、あるいは年金で言えば税金かからない、例えば遺族年金、障害年金は分からないんです。多分これ多分今日の一番メインの質問になると思うんですけど、はい、ここの放送を見てる人で生活保護を受けながら生活保護以上の生活をしてる人がいるんですよ、実際。でそういった場合、明らかな不正受給なんじゃないかって疑ってるリスナーさんがすごく多いんですね。で生活保護をもらいながら、要は こういうサイトで稼いでる人をそういう不正行為をやめさせるにはどういうのが効果的なのかっていう。でもこれどこの市で住んでるか分かんないですもんね。市では住んでれば市役所に通報したのが一発なんですけど、ね、いやおかしい、どういうふうにその電話をするで電話してもね、いや普通にだから
名前言っちゃっていいですよ、名前が分かればね、どこどこに住んでる名前言えば、名前言えば大体それでも検索できますんでね、ただ、もちろん市役所側は個人情報なんで、受けてる絶対言いませんが、それは絶対言わないです、ね、言わないこと、言わない、逆に言っちゃったら、言っちゃい、アホな人いましたけど、あれもうアウトですよ、もうアウトです、ね、個人情報保護法で、そう、アウトですから、だから、あの一応、ただし、市役所側はそれを調べますんでね、どうなんですかって、そう。でその僕はちょっとフワッチポイントの仕組みわかんないあれですけど、まあ、それはフワッチポイントの仕組みを調べて、いや、調べていくしかないですよね。うん、あるいはフワッチポイントの会社の方に、あの一応ね、一応方法ではですね、例えばフワッチポイントの会社もしなんかあると思うんですけど、その会社の方に、あのこの人お金なんかもらってるんですかとか聞くことできますんで、うん、法的にですよ、うん。このフワッチポイントの会社が多分、ここのことわかんないから、なんか個人情報教えられないって言うかもしれない。いや、多分公開すると思います。失礼します、はい、この会社は。そしたらじゃあ、明らかにあのきちんとですね、そこで多分分かっちゃいますね。要はあのもうおかしいなと思ったらこの人こういう生活してるんですけどっていう垂れ込みですよね。垂れ込みです、うん、それからあとはまあその社会で直接言っちゃうといいと思いますけどね、うん、まあまあ、あとは民生遺産に言うとかね、民生でも民生遺産に言うんだったら社会で直接言っちゃった方が早いと思いますね、うん、いやなります。骨抜き先輩さんの考え方は違いますね。ポイントは収入にならないのではと思います。電子マネーですからね、なります。要はあのそれは税金のお金の場合だと、ポイントの場合は税金はかからないんですよ、この前の税理士さんので。僕ふわっちに確認したんですけど、ならなかったんですね。ただ生活保護っていうのはその持ってるポイントであったり金券であるっていうのを報告しないといけないっていうふうに国が定めてるんですよ。なので、お金と統括したものっていうのは、生活保護の場合は申請しなかったらアウトです。不正受給になります。そうですね、まあ、電子マネーであると例えばですよ、A じゃなくてドルで持ってたとしても、それはもうあのドルを円換算したらいくらになるか やります、ね、と同じことですね。電子マネーだと生活保護の貯金の上限は、どれくらいなんですか。あ、さっきの先ほどあれですね、まあ、一応目安なんですけどね、はい、あの一応この保護手帳によりますと、まあ、最低生活費6ヶ月分だから、最低生活費仮に10万円としますと、まあ、60万円が目安。まあその60万になったらいきなり停止するか分かんないですよね。ただ怖いのはあのこれ知らないで20万ぐらいでお前ダメだとかなんとかっていう変なあのさっき言ったね、市役所の職員さんもね、あのいますので、さっき言ったね、職員によってなんか変わるんですけどとかって言いましたけど、おっしゃる通りでそういったこと言う人いますので、そういうことあったらぜひコメントください。こんなこと言われたんだけどっていうね、ちゃんとあの反応しますので。お母さんおめでとうございます。すごいです、450人です。あ、リアルタイムで今450人ですね。ぜひね、あ、本当もう今、本当トピックな話題で、生活のお困りの方はですね、本当、あの、明日は我が身ですからね、私もわかりませんから、ね、だから、本当ね、重要な大切な制度ですんで、本当誤解を、なんで誤解多いかって言いますと、そもそもこれちゃんと広報してないんですよ、役所が。なんか生活保護の、あの、例えば広報でね、市役所のいろいろありますけど、生活保護のホームページも隅っこの方にあるんですよね。こそーっとあって。なんかね、それでカープス傾向あるんで、そうすると実態わかんなくて、なんか受けるのに5回6回そう願わないといけないんじゃないかなとかね、そういう都市伝説がありますので、気をつけてください。はい、残り30分ぐらいありますかね、まだお時間が。はい、ちょっと、人数が多くなってきたので、告知をさせてください。YouTube で行政書士、小川、漢字で小さい川と書いて小川さんという、行政書士小川というふうに検索すると小川さんの YouTube が出てきますので、はい、皆さんチャンネル登録よろしくお願いします。でこの動画の、録画は、僕の、YouTube の方にアップロードしますので、僕の YouTube はふわっちのプロフィール欄下の方に URL 貼ってありますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。で、小川さんの YouTube の動画に生活保護の質問であったりとか困っていることを、コメント欄に書いていただけると、小川さんが一件一件丁寧に返信をしてますので、生活保護で質問のある方、困っている方、こういう場合どうしたらいいんだろうっていうふうな質問がある方は、小川さんの、YouTube の動画にコメントを書いてくださいっていう。お願いします、ね。よろしくお願いします。あと、もしくはこの、動画、YouTube に上がる僕のチャンネルの方の動画のコメント欄でも多分小川さんチェックしていただけると思うんで、はい、そちらでも、対応させていただきます。ケースワーカーで、元ケースワーカーで11年のキャリアがあって、はい、今は行政書士、行政書士ですね、はい、YouTuber、 YouTuber ですね、はい、あ、ちょっと普通の質問していいですか、なんで YouTube やろうと思ったんですか、すごい珍しい。それはですね、あの、あ、それから言いましたか、はい、船橋市役所僕いた時に、はい、ちょうど船橋市議会議員で立花さんって NHK の方がいて、はい、でその方と、まあ、ちょっと あの、ある先輩が話聞いて、なんか面白そうな人かなって、
ったり NHK になっちゃうとなんてね、面白そうだなってことであったら、その動画ってのやってるんで、あ、でもほら公務員って言ったらやっぱ動画とかやるとまずいかなってあったんですけど、もう公務員辞めたんで、あ、じゃあそうだ動画やってみようって時に、じゃあ結構生活保護って皆さん誤解本当多いんでね、分かんないんで、じゃあ皆さんに伝えようってことで、まあちょっと始めてみたって、今年の4月ぐらいからちょっと始めてみたって感じですね。そしたら結構皆さんよく見てくれるんで、そうですね、再生数すごいですよね、田島さん、ね、だからこれはじゃあ、ね、ぜひあのみんなにどんどん、しかもですよ、今世の中がどっちかっていうと保護費を減らしていこうっていう動きなんで、ますますこれは危険な状況なんでね、本来もらえる保護費もらえなかったりとかして、まあ、泣いてるっていうか、ね、そういった方もいっぱいいますので、あるいは受けれるはずで受けれないとかですね、そういう方いっぱいいますので、ね、ぜひあのそういう方はやっぱね、あの救っていかなきゃいけないっていう事もありますんでね、ぜひお願いします。僕珍しい、小川さん珍しいなと思うのが、生活保護のケースワーカーっていう立場にいながら、うん、生活保護を受けたいって困ってる人を助ける立場の活動してるじゃないですか。そうそう、なんでそっち側にだったというか、そう、結構不思議なんですよ。生活保護のケースワーカーさんって結構高圧的な人多いんですよ。早く保護抜けろとか。僕らは11年ってことは、まあ、当時37歳とかの時で、やっぱね、あのなった時はね、はい、要するに公務やってる人は分かんないんですよ。あの自分がほら首、あの毎月お金が、それこそベーシックインカムなんですよ、公務員なんで。そう、だから毎月お金来るんですよ。どうだからじゃあね、ベーシックインカムのね、一番もうね、すでにもう日本は実験してるんですよ、どうなるかって。あ、なるほど、公務員がベーシックインカム。ベーシックインカムで、病気休むとお金来るんですよ、ベーシックインカム。だけど、まあ、ちょっと3年休むとね、クビになりますけどね、一応、暗黙の了解で、一応、こういう暗黙、まあ、裏ルールはいいんですけど、まあ、そのやってといた時は、僕もね、どっちかっていうと、まあ、なんていうんですかね、まあ、壊す的にはやらないですけど、なんかね、税金でなんて感じのイメージ持ってましたけど、やっぱりいざね、役所辞めてみて民間行くと、やっぱりこういろんな厳しさって分かりましたんでね、はい、そういった意味で、あ、全然自分の考えがこう、ね、甘いっていうのはよく気づきました。やっぱりね、こういう方がね、うん、いや、もちろん、まあ、みんなに不真面目ってことはないんですけど、やっぱり緩いですよ、なんだかんだ。やっぱり天からお金が降ってくるね、まさにちょっとベーシックインカムちょっと言い過ぎたら多少なるかもしれないけど、でも、まあ、ベーシックインカム近いじゃないかな。うん、そうそう、うん、あの年収、平均年収700万のベーシックインカムですからね。そうそうそう、すごいな、公務員はベーシックインカムだっていうのはすごい今すごい新しすぎて、うん、あの でもぶっちゃけ270万人超公務員はいますけど、はい、ああいうベーシックインカムでしょ。もう僕21年だから断言していいですよ。もうでベーシックインカムじゃどうなるかって一つの事例で分析すると、はい、やっぱりサポるやつはサポるし、でもね、人間もそうなんで、はい、ほら、人間ってやっぱプライドとかそういうのもあるんで、ほら、その組織の中で偉くなりたいっていうのもあるんで、はいはいはい、そうするとやっぱ働くんですよ、ベーシックインカムの。だから、お金じゃなくてね、はい、やっぱほら、各界の長になりたいとかね、はいはい、やっぱほら、自分より後輩に抜かれるとちょっとムカつくとかね、人間感情あるんで、それはベーシックインカムでも一応人間は一応働く。とは働いて、まあ、一応その、まあ、やるんだろうというのもありますよね。あれなんでその公務員を辞めて独立しようと思ったのは、それはね、はい、基本的にやっぱりね、退職金とかすごいんじゃないですか。いや、退職金はね、そんなね、はい、20年なんで、今退職金大体定年前に住めると2000万なんですよ、はい、2000万。だから僕の場合は大体700万ぐらいとか。700万、あ、いや、そこまで言わなくていいですよ、個人情報なんで。何でも言っちゃいますからね。いいんですか、オープンですね。別にあの、そうですよ、でも、はい、もっと働いて長く勤めてたら2000万もらえてたことじゃないですか。いや、ね、安定もしてるし。そうだからね、公務員辞めたって大体ね、これ犯罪犯したって多いじゃないですか。盗撮したとか、みんな痴漢だとか。だとか大体そうで実名出ちゃうでしょ。はい、あと、着服。あ、そう、保護費はよく結構着服多いんでね。さあ、ケースワーカーが着服。だから保護費を、あの要するに、ほら、あの生活保護ってすごいな、そのお金が、緊急払い多いんで、はい、現金払いにできるんですよ。はいはいはい、で、こんな早くお金出せる、役所ってうるさいんで出せないんですけど、出せる生活保護者すごいですよ、はい。それをね、要はお金作って出して、はい、ハンコを押して領収するだけですから、打番、あんまり言うとあれだな、まあいいや、まあ今はないですけどね、打番立って、はい、もうめっちゃだけ勝手におっしゃってるんですよ、そうすると、不正しちゃって、はい、だから不正してもね、でもね、大体でもね、どんどん頑張っても、まあ200万ぐらい。好きですか。いやいや、もう年間総額の総額で、だいたいバレるパターンが総額200万ぐらいでだいたいバレるんですよ。要は担当がね、
その地域が変わるじゃないですか、担当が。はい、そうすると新しい担当を見ると、あれなんか変だなって分かるんですよ。あ、そうそう、この人なんかおかしいんじゃないですかってこう聞けると、はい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 、だんだんちょっと調べていくと、あれこいつなんかおかしいよ。錯覚してるぞ。で、あとほら、受けてる人からね、お金もらってないんでこういうのって電話が入ると、さらにやばいですよね。ケースワーカーが何年かすると2年担当入れ替わるじゃないですか。はい、あれはいいんですね。あのね、だから一応ね、だから国の決まりでは、同じ人に関しては3年までしか、はい、あのケースダメですよね。担当しちゃいけないんですよ、はい、で大体2年で変わりますよね。変わります、はい、そうやってくるくる変えて、まあ、そういった不正を、不正のためかどうかわかんないですけど、そのなくすってなってるんですよね。うん、で結構、釈放事件よくニュースでもあると思うんですけど、だから一番すごいのは、その、署名、あの、もっとこう、なんかもう、まあ、ちょっとうまくやると思うんですけど、中枢の方でやってて、そこで着服した人は1000万円以上着服成功したじゃないですかね。うん、あとすごいえぐい話になって、すごく切り込みたいなと思っていたのが、うん、実はその僕、生活保護の YouTube 過去にすごい上げていたんですよ。うん、で、かかってくるんですね、うん、何年も前の動画を見てると、うん、今ネットカフェにいると、うん、で、生活保護を受けるんだけどっていうような問い合わせが、うんうんうん、でその中で意外だったのが、なんていうんですかね、貧困ビジネス、ああいう実態とかなんじゃないかなと思うような事例がいっぱいあるんですよ。あります、はい。その貧困ビジネスと、うんうん、その生活保護についていろいろと聞きたいです。うんうん、まあ、特に協力してたわけじゃないんですけど、例えばホームレスの方が申請しますと、今ホームレスの方も生活受けれますからね、今ってもともと受けれるんだけど、それをごまかしただけなんで、それがあれですよね、日本の憲法上ホームレスっていないことになってるんですよね、生活保護があるっていう。そうです、あの25条は第1項で、まあ、最低限の生活を保障する、もらう権利があるなって、第2項で国は衛生上きちんとしなければならないになってるんで、本当に2項を貫徹するんだったら日本中のホームレスさん全員をきれいにしないといけないんですよ。そうですよ、ね。でもなぜかこれは暗黙の、まあ、了解なんですかね、国民の合意は分かんないですけど、なんとなく、まあ、適当に流されてると思う。まあ、ホームレスさんの方もね、まあ、中には自由にしたい人もいるのかな、ちょっと分かんないですけど。では、ホームレスの方も生活を受けて、ただ受けた後ですね、本来ね、これだとね、これに戻るとアパート持ってるんですよ、アパート。で、うちの、あ、私がやってた市でも一時期、持たしたことあったんです、半年ぐらいですよ。で、なんか急激に辞めちゃったんですけど、うん、ね、大ごとで一番目でアパートを持ってるっていうね。で、これ持てるんですね。ただ持てるんですけど、そこで居宅生活の可否ってわざわざ国はまたいやらしく別冊問答書を作って、規制管理ができる、あれができる、これが4条件ぐらい作って、いやいや、そんな4条件クリアできる想像いないんだけど、それを見るために、施設に一旦入れましょうつって、まあ、東京都はなんか何独自で施設を持ってる持ってほしいんですけど、あの船橋さんがないので、そうすると例えばそういうないところはそういういわゆる貧困ビジネスやってる民間団体、そういう非営利団体の、もう出し名前に出していいのかな、 SSS とかね、 FS とかね、僕責任取らないですよ。だって実際って散々言ってもあの、ま、あのあの雑誌出ちゃってますからね。 SSS さん訴える場合は僕は関係ないですよ。どうぞ訴えてください。で、 あ、でも乗っかろうかな、炎上したら面白いから。そう、ね、そうだからそこね、あのそういったところにやっぱり実際送ってるんですよ。で、向こうは向こうでまた熱心でやってくるんで、うん、そこでつながって、そこでその生活状況を見て OK ならばアパート持たせるって言ってるんですね、うん、一応ね、うん、ただね、これも意味わからなくて、大体なんていうのかな、普通に見てればこの人いけるなと思えばアパート持たせていいもんですけど、うん、だって、いや明らかにね、おかしな言動をしてるとかね、そういう人は無理ですよ。もう例えばなんその精神疾患もひどすぎちゃって、ちょっとこの人は、それは入院ですよ、入院。逆に入院ね、した方がいいって方とかね。もうそういう方いないと思うんですけど、普通は大体やっぱりその、何らかの理由でホームレスになっちゃったとして、多分アパート生活できると思うんですよね。もちろん、アパート持った後また出ていっちゃってって人はいるかもしれないよ。冬だけ寒い間だけとかでもね。あるいは中には、自分でアパート嫌だから、そういう施設でこうなんていうか食事とかある方が楽なんで、で買ってもそれはそれでいいと思うんですよ。その選択肢にすれば僕はいいと思うんですよ、個人的にはね。でも実態は、そのさっきの貧困ビジネスのところに入れちゃう、入れちゃうというのが一般的な流れですね。あと、陶器火山について、はい、質問があるみたいで、陶器火山、北海道に住んでるリスナーさんからなんですけど、うん、陶器火山で
また減額されるんじゃないかっていうことで生活ができないっていう。まあね、トイカさん減額される可能性高いですね。またね、うん、そうですね、おっしゃる通りです。あ、トイカさんね、冬場、あの北海道は多分10月ぐらいから着くと思うんですよね。通常は11月から3月なんですけど、早めに着くと思うんですけど、ね、で結構額も大きいと思うんですけど、まあ減額おそらくされますね。今回されますか？されますね。まあ、ね、おそらくあのされるというか、トイカさんだけど他もみんな減額されますよ、ね。全て、ね、されます。あのこれは例外なんで。困っちゃいますよね。これは財政が足りないってことですか？人数が増えて下がってるんですよね。今少し。あの生活保護の人数自体が相対としてはですね、そんな微増ぐらいなんですね。微増ぐらい、うん、まあ、これがまた高齢者が増えていくとは思うんですけど、うん、微増ぐらいで、要はその政府の方はあの、まあ、ってか国防費も増やしてる、ね、一方年金も増えてる。本当さっきの11兆の方で手つけたらいいんだけど、こう選挙やってこうやって手をつけないから、そうすると、じゃあどこ切るかってなってたときに、まあ、狙われたのが、投機家さんだと、この生活保護ですよ。ここはこれ批判が少なくて、今回だと結局、あんだけカットだってマスコミが報道してるのに、誰も反対しないの、政治家も。うん、で、まあ、市民団体はなんか動いたみたいだけど、まあ、ほとんど動かなくて、シールズみたいで盛り上がればね、多少は変わるんでしょうけどね、そう、だから本当、きちんと声を上げないと怖いんで。だから逆にあとはね、そのさっき言ったその追交追費とかもらえる方法はちゃんともらっていかないと、多分生活厳しくなりますよ。で続きましてカリンさんの質問です。生活保護を申請して降りるまでお金がない場合どうしたらいいですか？家賃や食費など。ですね、基本的にはですね、生活を申請しますよね。手持ち金がありませんってパターンです。で当然決まるのには保護の決定は原則として、あの2週間以内になってます。やっぱり逆に言えば2週間なんですね。で、どんなに長くても1ヶ月かかります。ところが、そんな時間待ってたら、お金なかったら、その間、極端に言えば死んじゃいますよね。電気が止まっちゃう。その場合は、通常は、生活保護の部署か、もしくは、社会福祉協議会というところがお金を貸します。貸し付けます。1日いくらで。ね、まあ、私の知ってるところは1日500円という、500円でやれるのかと思うんですけど、1日500円換算で2週間だったら、14日だから、もし7000円ですか。お金を貸します。あるいは電気代とか水道とか、 なんかその滞納しちゃってる場合は、あの電気その滞納の明細を持っていけば電気代分のお金を追加してお金を貸すこともあります。勉強になりますね。うん、あ、相手もありがとうございます。ありがとうございます。なるほど。なんか今後の活動で小川さん、なんかこの YouTube とか、はいはい、まあ、お仕事、行政書士のお仕事とかされてる、さ、なんかこう未来でこういうことやりたいみたいなのってあるんですか？いや本当ね、だからね、はい、あの、うん、まあ、未来というかですね、やっぱりなんでこう、うん、ね、活動だって無償されてるんですよね。その生活保護のアドバイスとかコメントで。そうですね、僕はそうですね、まあ、無償でやってますね。まあ、はい、まあ、変な話、そんなにほら、あの知ってることを伝えるだけなんで難しくないんで、はい、まあ、やってますけど、やっぱりね、でこれから生活保護って、要するに今の時代の流れが、はい、極めてその弱者って言い方ちょっと言い方悪いですけど、まあ、弱者に冷たいですね、政治がするのね。はい、で、なんたって最大の原因は、やっぱ野党がほら、ダメですよね。だらしないでしょ。だって、あの選挙の見たって、だって、はい、あの王様ぶり見たらみんな入れないでしょ。うん、で、結果として与党が、まあいいんじゃないんだけど、まあ勝っちゃうと。で与党勝てば当然、だってあれ財界とか時系ですから、当然弱者に冷たい政治になるんですよ。だから大企業の人は、まあボーナスちょっとアップしたか分かりませんけど、まあ公務もアップしてますけどね。一般の他の人たちは厳しくなる方がいいとかね。だからこの格差をなんとかしなきゃいけないっていうところで、やっぱり将来的にはね、まだ分かんないですよ。あんまりここで体験総合しもあれなんで、ちゃんと政治団体とか作ってやっていきたいと思いますね。やっぱきちんと、保護の方の権利を守るような政治団体。下手するとって今憲法改正して、はい、その権利ですら潰されかねませんからね。うん、本当、憲法改正とおさくさで、あの生存権25条を変えちゃう可能性ありますからね。あの自民党の憲法草案って、はい、まあ、普通皆さん見ないと思う。僕はちょっと見たんですけど、なんかね、25条でごまかしてるんですよね。25条手を加えるかもしれないね。あ、かもしれないですけど。で、あとはね、そのあの家族のなんかその絆を強くするわけのあるの書いてて、あれは要するに扶養義務を強化する可能性があるんですよ。そうすると、ほら余計申請しにくい、中にはいるじゃないですか、親族知られたくないから申請しないって方も。それ扶養義務強化したって、よりその、なんていうんですか、申請のハードルが上がっちゃうわけですよね。うんうん、そういう傾向になってくるんで、やっぱりね、あのそういうのをやっぱ防いでいきたいっていうのは非常にありますよね。共産党の方ですかって質問来てます。ああ、違う違う。僕はね。そうじゃなくて、政党立ち上げ、うん、
ってってことですか。分かりやすいですね。僕はね、はい、右でも左でもなくて、ど真ん中の立場に立って生活に困っている方をお助けするというのが僕の考えですので、だからね、あの別に戦争は、まあ、戦争は嫌ですけどね、特にその、なんか平和、安全保障でわーなんてあんな大騒ぎすることも、することもないし、もっと政治的な思想で右とか左とかじゃなくて、ご自身の11年間の経験で、それを、その困ってる人に役立てて、要は普通に生活保護で、あの必要な人に届けるような政党を立ち上げるってことですね。特になんか、その、憲法がどうのこうのとかではないと。ないですね。いい質問ですね、これ。ママちゃんさん、生活保護を受けているんでしょうね、多分。子供の高校や大学の入学金や進学費用などどうすればいいでしょうかと。ああ、それはね、あの大丈夫です。あの生活を受けてらっしゃる方は、高校に関しては、まあ、僕も動画でやってるんですけど、あの費用、入学金も出ますし、授業料も出ても免除になりますし、であと、そう高校にかかる例えば制服代とかそういったお金も全部出ます。であとでね、受験料もね、今までは1校だけだったけど、今ここで1校だけだともう何校も受けるようになりましたので、受験料も出ます。なので、いろんな費用出ますんで、あのまず高校に行けないことはないです。だ僕が担当した時も、高校に、例えばでしょ、まあ、1次試験を落ち越しても、例えば2次試験とかって、そこで皆さん通ってますんで、唯一1人行かなかった方はですね、1人だけ行きました。これはなぜかというと、あの受験に行かなかった方は。だからそれは試験受けなきゃ、ね、高校入りませんので。で結局その方、仕事じゃいけないんだけど大丈夫ですかって言ったらなんか、はーいなって、うん、結局なんかはそのノリで終わっちゃいましたけど、まあ、だから要は簡単に言いますと、高校に行けないってことはありません。いろんな人が出ます。だから、で気をつけてほしいのはね、本来出るのに、何回も言ってますけど、あのケースワーカーさんがいい加減で、全然なんかそのやってくんないということがあってからコメントください。ね、なんか何もなんか出ないみたいなんですけど、って言ってね、そんなことありません。あの、あらゆる費用が出ますから。ここでで毎月1万円ずつも出ますのでね、高校用の出ますので、はい、面白い質問があったので拾います。ちょっとスクロールしますね。どれだったかな。そこまで出るのっていうクリームソーダさんの質問で、うんうん、実際その知らない扶助、要は普通の家賃と生活費だけだと思うんですけど、うんうん、例えば引っ越し費用だったりとか、学費だったり、どんなものが出るのか、種類ですね。うん、そうですね、あの、いろいろあるんですけど、とりあえず、まあ、さっき言った病院のまず交通費ですね、全員交通費で、あとはアパートの更新料ですね、更新料ですね、アパートの更新料、それと、なりわい扶助とかはっていう。ああ、制御扶助ね、これは結構、まあ、制限多いですけどね、これも出ますね、まあ、例えばその免許、あのだからその仕事で今つくとか、いろいろ条件が多いんですけどね、制御扶助もありますね。それも出ます。制御扶助って呼ぶのはなりわいじゃないんだ。あ、ごめんなさい。いや、僕もね、あんまり意識ないで勝手制御って言ったら、なりわいかもしれません。はい、あの、読みが違ったらごめんなさいね。はい、それも出ますね、はい。はい。運転免許費用はどうですかと。あ、それは例えば仕事でもって、やりますよって場合は出すこともできますけど、だからそれはどうしようか、うるさいと思いますよ。あの、ちゃんと仕事ついてからじゃないとダメだとかですね。そもそもでも免許証ないとつけないですけどね、仕事。でもね、大体タクシーとかだと、今タクシーもないのかな、運転免許費用。あと、他にはどんなものがあるんですか。例えばですね、例えば小学校に入るときに、小学校入学準備金とかですね、これ何万円ぐらい。あと、お葬式とか結婚式とか。ああ、でも、結婚式は出ないんですけど、はい、あのお葬式ですね、そう、はい、あの。亡くなった場合ですよね。はい、亡くなった場合は、葬祭扶助って20万ちょっと出ますので、だから。誰が亡くなった場合、生活保護を受けてるから。受けてるから。が亡くなったら20万円誰に行くんですか。あ、それからね、あの総裁業者に行きます。総裁業者に行く。だから結構こう20万ちょっとで高いんで、はい、ぶっちゃけ総裁業者は相当儲かりますよね。生活保護専門。儲かります。だから僕気になっちゃうんですけど、NPO の民間団体とか、はい、そういう業者さんとかってどうやってつながるんですか。その役所の方。要はだって役所の方ってもう。リストがあって何人かの業者さんに電話するだけですから、ね、だから仕事バンバンもらえるわけじゃないですか。それね、僕も来た時もリストがあったんで、はい、どこで使ったか分かんないんですけど、ただやっぱね、使い勝手のいい業者さんにちょっとお願いはまあしちゃうんですけど、ただそうするとちょっと賄賂みたいなのあるんじゃないですか。いや、賄賂僕はないですよ。僕は課長とかしませんよ。だけど知らないけど僕はないですよ、賄賂なんかね。まあだってあれ現場の人が決めるんですか、業者は。あ、僕は決める。じゃあまあ、賄賂受け取らないですもんね。課長に賄賂渡しても、どれになるかはランダムですもんね。だから今ね、あの、はい、結構その、
議員さんからのツッコミが来て、はい、特定業者にちょっと何でかって変な意味じゃなくて、やっぱ使い勝手のいい業者さんってあるんですよ、やっぱうちとしても書類とかあると思って。そうそう、どういう業者さんなんですか？やっぱ電話するとすぐ来てくれるとか、あと面倒くさいな、ね、だって後になったらいろいろ請求するのいいんですよ、はい、いやいや、そういうの一番ちょっと主役役所って面倒くさいの嫌なんですよ。それ一角もそうやな、また間違ってるとかね。そういうじゃないとこがあると、そこにみんな集中しちゃうんで、そういうところは、そは当然ほら他の業者さんと議員さんとつながってると、当然ほら特定業者でやってて、ね、どういうことなんだっつって、お怒りの電話が来るんですよ。で今はもう順番制に結構変わってるんですね。要するにお願いした件数書いて、要するにできるだけこう平等にならすようにしてます。要は平等に、平等にということです。でそれ営業行ったらリストに加われるんですか？営業行ってね、まあ、でも大体新参者はあんまり入れないです、ね、ですけどね、傾向としてなんかね、見てる。マミリンアットマークトークフリーさんの質問です。老人施設に入っている母親は生活保護受給できるのでしょうか？あ、それはだから老人施設の最低生活の基準がありますので、その基準以下であればできますね。問題はその方の年金が上回ったりしたらアウトですし、あるいは手持ち金が多ければアウトですね。さっき言ったように定期的な収入と今あるお金を足していくらになるかで計算しますので、はい、そこの最低の基準はその役所に聞いてみてください。なるほど。 NPO と年金を越せるか、ニコ生でもこの企画ぜひやってほしいっていうふうに褒めの言葉を。ありがとうございます。いつでも声かけてくださいね。ぜひね、本当生活保護ね、本当受けてらっしゃる方、もしくはそうでない方もね、本当にこれ重要な政策ですので、ただそれがね、いかんせん、さっきも言っちゃいましたけど、なんとなくですね、弾かれた人が言ってる部署になっちゃってるんで、ね、そういうことがあっちゃうといけないんですけど、ですので、ただね、ものすごい重要なもの、生活保護ってね、本当にもう最後の命綱ですので、めいちゃんさんの質問です。ケースワーカーさんの訪問はじっくり家の中まで見られてしまうんですか？一応ですね、決まりでですね、訪問したときはお家の中も入ってみなさいとなってます。ただタンス開けたいとかそんなことしませんからね。それはね、いわゆる調査権があっても捜査権ありませんか、警察みたいにね。そう、ただ実際結構でも玄関先で置いちゃってる方も多いですけどね、中に入んないでね。玄関先見てちょっと見せてくださいって言って覗き込む感じでしたね、僕は。そうそうそう、だから大体そう、そういう人多いんですよ、うん、僕はでも普通に部屋の中入っちゃいましたけどね、入っちゃって座って、別に相手も特にほら何も別に嫌がったかったんで、で今は結構クーラーついてるうちもあるんでね、うん、夏とか涼しくていいな。骨抜き先輩の質問です。友達、多分生活保護を受けてる友達ですね、はい、一扶助費が出ないと嘆いていましたが、それはケースワーカーに問題があるんでしょうか？問題あるんでしょう、多分ね、はい、その何の内容、一部長の内容が分かりませんけど、多分なんかケースワーカーに問題があるんでしょうね。それか、なんか多額な貯金があるとか特殊な事情がない限り、普通貯金も調べないけどな、なんで出せないんだろう。その一部長の内容がちょっと分かんないですけどね。あ、電動式自転車に乗ってますがいいでしょうか？あ、問題ないですね、はいはい、ということですね、うんうん、ところですかね。多分今答えてない質問、宝くじで買えますかとかは答えてるんですよね、先ほどの、ギャンブルは OK だと。OK、だから宝くじもね、別にちゃんと、要するにもし当たってお金入ったら収入申告すれば大丈夫ですよ。で別にいきなり過去の法人に遡って取られることはないですから、いわゆるその他収入の扱いで、だから前100万当たった人がいて、でその一旦停止になっちゃった方が何ヶ月かで、停止になっちゃった、停止っていうかなっちゃったんで、その間にその余ったお金で違う人の経営住宅行っちゃったみたいですね。その方が行ったんですよ、経営住宅で。もしろ今のアパートになんか嫌だって言ってたから、経営住宅の自分に倍率は高いんだけど、いわゆる自己住宅、よく死んじゃったとか部屋でね、そういう自己物件は抽選大体入れるんですよ。それ気にしちゃうって言ったら気にしないっていう、気にしないんだったらそこ申し込めばいけるよって言っちゃったみたいですよ。体重宅厳しいですね。僕は打ち続けました。200倍とかなんで、うん、人気のところはだから、これが体重宅は分かんないですけど、でよく経営とか市営はね、別にその議員さんは聞かないけど、というなんかちょっとあるっぽいですね。これママちゃんさん、先ほどの方ですね、子供の大学進学は認められないと聞きました、うん、
これはもう、ああ、これ見えます。これで今ね、いろいろ問題になってますけど、じゃあちょっと改正現行法で言いますと、ダイヤモンド進学 OK ですよ。はい、はっきり言って OK なんですけど、その代わり、いわゆる 今のままですと、大学進学して、そこに住んでてもいいんですね。住んでていいんだけど、世帯分離ってなって、要は、その人の大学行ってる一人分の保護費が減っちゃうんですね。減っちゃう。いや、消えちゃうんですよ。だから、大学行った人は自分で全て賄わないといけないです。奨学金とかね。あともう一点が、これ怖いとかね、これから多分法改正なと思うんですけど、例えばほら、二人世帯で住んでると、家賃が二人世帯出てるじゃないですか。とか、一人消えちゃうと、まだ一人世帯になるんで、家賃が減額になっちゃうんですよ。そうすると、引っ越せた話になるんですよ、うん、本当はそう。で、引っ越せたって、ほら、二人で住むわけじゃないですか。もう一人分の家賃の物件探すと結構きついですよね。だこれが問題なんですよ。ただこれね、もう一個マニアックな話があって、なかなか物件見つけるの大変な場合は、半年間は二人分の家賃でやっていくなんですよ。これ結構知らないですよ。これもケースアーカーさんが冷たいとか教えてくれないんでね。あるいは、冷たいかもしくは知らないとか。これやってあげるんですよ。だからちゃんとこれ作った人結構細かく作ってるんですよ、ちゃんと。半年間は OK なんですね。まあ問題はそういったところですね。だから大学進学はできるけど、ちょっとやりにくい。ただ、これから法改正していくと思うんで、おそらくその世帯分離もなくなる可能性もあるんで、とりあえず大学行っちゃいけないところは全くないです。はい、言えてる。はい。進行する受給者ばかりが問題になりますが、破産後産業に対する批判する声が厚労省や、福祉事務所から出ないのはなぜですか。破産後産業、まあ、基本的に役所は、まあ、その特定の民間産業を批判することはできませんからね、うん、そのこのような公正中立な立場ですからね。だからそれ言うのはむしろ議員さんですよね。政治家さんが言うのはいいんですよ。全然、確かにパチンコ産業があるからいけないんだと言って、例えば韓国みたいにパチンコ禁止の国もありますからね、そうありますから、だから日本も例えば、まあ、禁止なんかしたら、もうね、そういうこと、なんか選挙で起こっちゃうから言わないでしょうけど、そういう規制するのもまあありだと思います。政治家さんがね、役には言えませんよ、そういうことです。なんか残りあと10分ちょっとぐらいなんですけど、何か皆さんにメッセージとかありますか。そうですね。そうですね。まあ、本当に生活保護制度複雑にできてますんでね。私のブログの方でも細かくいろいろ書いてますんで、ぜひ読んでみてください。ね、若干ちょっと去年ぐらいのものなんですけどね。ぜひ読んでいただいて、細かくいろいろ書いてます。で、そこで読んでわかんないことだったらコメントでもいいですし、もちろんそういうんじゃなくてね、単純に自分が今現実で受けていて、で、その、こういった状況なんですけど、これってどうなんですかでもいいですしね、全然いいです。面白いです。例えばケースアーカーさんにちょっと言いにくいとかね、あるいはケースアーカーさんとちょっと、いろいろこうちょっとぶつかってるとかね、なかなか引っ越し認めてもらえないとかですね、転居とかですね。でこれも転居費用についても要件がありますし、あとよくあるのは、例えばその市内に引っ越すとかですね、わけのわかんないこと言ってきますんで、これ結構で、ね、ってか多いですけど、これそんな決まりないですからね、どこにもね。ただ、市外になると、ちょっと手続きが面倒くさいっていう話だったわけですからね、手続きが面倒くさい。最悪の場合は、ちょっとさっき市外でまた申請して、絶対決まるかどうか、まあ、99% で決まりますけど、まあ、ちょっと分かんないですからね、また調査しますので。で、あとはその、まあね、結構その市役所同士にね、ちょっと言い方悪いんですけど、その生活受けてる方もね、うちで受ける、受けないとか、なんかこう、つまんない争いがよくありますんでね。これはもう受けてる方にとってはね、死活問題なんですけど、その市役所同士はどうもそういうつまんない計画するとかあるんで。あ、ノアさんのコメントですね。小川さんの YouTube チャンネル登録しましたよ。おー、ありがとうございます。ありがとうございます。あとでチェックしましょう、何人くらい増えて。ちなみになんですけれども、今回の、行政書士小川さん、YouTube チャンネルで YouTuber なんですけど、ちょっと興味湧いたっていう人とか、面白かったっていう人、手挙げてください。お願いします。のって書いてください。ちょっと今日面白かったし、ちょっと YouTube チャンネル登録しようかなとか、Twitter フォローしようかなって、小川さんなんかちょっと注目したいなって思った人は、おブロンさん、結構手挙げてくれますね。ブロンさん、ビッグさん、あ、いっぱいいますよ。はい、もう小川さん面白い。ありがとうございます。はい、ああ、すごいですね。あ、こんなにたくさんの、はいはいはい、ファンが。ぜひぜひ皆さん、ね、チャンネル登録。
行政書士小川で検索してください。今回の動画はね、私のチャンネルの方にアップロードさせていただくので、私のチャンネルもよろしくお願いします。すごいですね、大人気ですよ。いやいやいや、止まらないですよ。これ乗って手挙げてるって意味なんですよ。僕よくわかんないですよ、はい、多いんですか。これは要はさっき興味のある人とかフォローしたいなと思った人は手を挙げてください。乗、ね、ってこうネットスラングで手挙げてる状態、あ、僕もお母さん好きとか、いやいやいや、興味持ったっていうのがこの人たちです。あの本当にね、まあ、本当生活を受けてる方はですね、ケースワーカーさんね、もちろんちゃんとやってる方もまあいらっしゃるんですけど、まあ、まあ、いかんせんね、正直、って方もちょっといるんで、ちょっと疑問に思ったらね、全然のコメントください。本当にね、これどうなってんのとね。で、なんか、僕がちょっとなんか、ね、忘れてたら、ブログの方からでもいいですから、コメントください。ちょっとね、お湯忘れちゃうケースもちょっとあるんで、僕の人間なんですよ。だから、本当にね、まあ、生活保制度って複雑にできてますんで、ただ、例えばあともう一つの方法としては、まあ、不服審査する前にやっぱコメントいただいて、とっととケースワーカーさんと解決した方が早いんでね、やっぱりね、まあ、最悪ならもちろん不服審査した方がいいと思います、正直言って。ただ、それやるとまた手続きね、その間、時間かかっちゃいますんでね、早めに解決した方がいいので、でやっぱりね、いろいろ知っててこう言うと、ケースワーカーさんの方もちょっと考えますんで、きちんとね。やっぱね、言い方悪いけど、やっぱ本来いけないんだけど、黙ってると、いいように流されていっちゃう結構ありますんでね。役所ってそういうところありますんでね。本来みんな平等でなきゃいけないんですけど、建前上はね。だけど、やっぱそういう建前上のところがあって、やっぱり言うべきことは言ってった方がいいと思います。ミラさんのコメントで、ただ生活保護をお勧めできません。これは間違いないって、これは僕の経験で、生活保護を若い人が羨ましいっていう人いるんですよ。要は、ずるいよと。生活を貴族みたいな。はいはい。で、ネット、そう、生貴族とかネットで呼んでるんですけど、僕は体験して、僕一回ホームレスになって生活保護になって働きたかったんですよ。でも、抜け出すまでにすごく時間がかかって、本当にミラさんと同意見で生活保護になってしまうとなかなか抜けれないので社会復帰難しいんですよ。だからしかもね、僕のケース話していいですか、13万円だったんですけど家賃6万円なので、家賃6万円引くといくらだ、7万ですね。で7万円の中から、光熱費とか払ったりとかするじゃないですか。で食費1日1000円1食333円で考えて3食食べてたんで1000円で、光熱費だのインターネットの回線のは何なのって1万5000本で行ってってなると手元にまあ1万とか2万とか残って、でこの中で服を買ったりとかその何を買ったりっていう生活なんですよ。だから友達から飲み行こうよとか遊びに行こうよって誘われても断るしかない生活になるんですね。だから本当にその働く能力がある人は働いた方が人生充実するよっていうのが、そう働けとかじゃなくて働いた方が本当はいいんだよっていうのは同意見です。僕はおっしゃる通りですね、それだから本当になんか本当にもう極端にもう本当生活困っちゃってね、でも若いから受けられないなみたいな誤解だけはしないでほしいっていうことですね、うん、僕が言いたいのは。だからもちろん、ね、自分でその収入を得てね、最生活以上の生活を送って生活力をよりよくねできるんだればね、それで越したことはないです。それは同意見です。だからその自分が所得が低くて自分より立場の弱い人をこう貶めるんじゃなくて、僕はやっぱりさっきも言ったんですけど、そう最低時給を少し上げて働いた人がもっとより豊かな社会になるべきだと思うし、弱い弱者が弱者を叩いても何にも意味ないですから。意味ないですね。で生活保護を受けてる人は結構苦しんでる方が多いんですよ。そういうインターネットの間違ったこうなんていうか解釈が広まっちゃっていて、なのでこの小川さんの放送でぜひ、なんかこう、ありました発見。なんか、意外と知らなかったけど、勉強になったってありましたか皆さん。なんか、新しい発見があったら、多分そういう変な弱者叩きとかがなくなって、叱るべき人が受けて、で、その人が頑張って社会復帰するような社会が僕はいいと思うんで。正解です。はい。こんな感じですかね、僕からは。小川さん、今日はありがとうございました。本当にありがとうございます。こちらこそ、ね、ご機嫌、本当にありがとうございます。はい、皆さん、本当ね、ですんで、あんまり負のイメージをね、持たないでいただいて、もちろんね、生活保護でなくてね、普通にご生活、普通にっていうか、まあその、それ以上の生活をきちんと送っていただいても、もちろん一番いいですしね。で、ただ、一番怖いのはね、私は若いから受けられないんだとかですね、もし例えばですよ、何かあって精神疾患になっちゃったとかね、でも仕事できないという状態であれば、多分すぐですね、
これ生活保護の申請してください、ね、あるいは逆にちょっとこういうところ気になることがあれば何度も言ってますけどあのコメントをください、こういう場合どうなんですかっていうこういう申請で不安があるんですけどってね、本当申請行くだけでも不安だった方もいらっしゃるのよくあの聞いてますんでね、そんなことないんだよっていくら言ってもやっぱりね行くの怖いですから、最後の場合民生委員さんからの連絡って方法もありますからね、まあこれね市役所によってはダメだとか言うかもしれませんけどあのこれできますんでね、だって例えば入院した場合ね、入院した場合は病院から連絡行きますからね、あの市役所だって入院してる方はしゃべれませんでしょ、だからそう病院に連絡行ってそっから法改正になりますんでね、そういう方法もあります、だからいろんな方法あるんですよ、あるんでぜひあのコメントの方最後に告知なんですけど、YouTube で行政書士小川と検索すると小川さんの動画がたくさん出てくるので、YouTube それから困ったことがあったら動画のコメント欄に、質問をしてください。小川さんが、質問の方で、ね、悩みとかを解決してくださるケースもあると思うので、それでは皆さんありがとうございました。フォローとアイテムたくさんありがとうございました。合計閲覧400人超え、であ合計じゃない今リアルタイムで400人超え、3681名の方に見ていただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。では皆さんお疲れ様です。どうもありがとうございました。お疲れ様です。ありがとうございました。フォローしてください。面白かった人、あのお金に余裕のがある方アイテムくれると嬉しいです。ありがとうございました。ありがとうございました。